もともとそのルーツとかを話した方が一番早いから、多分初めて知られる方も多いかと思うので、なんか、その私もともとそのおばあちゃんが、まあ分かりやすく言うとイタコって言ってるんですけど、ただ青森とかでやってたわけじゃなくて、宮城県でやってて、ちょっとずれてる。そうなんですよ。で、私の母が9歳の頃に、そのおじいちゃんが死んじゃってるんですね。なのに、子供4人を女で1つで育ててるのがおばあちゃん。すごいと。なんかそのおばあちゃんは一回もいわゆるバイトだとか、うん、農業とか会社とかそういうのに勤めたことが一回もなくて、いわゆるこう人の困ってることを助けたりとかして、うん、お米もらったりお野菜もらったりとか、まあ、時にはそのお金に換えられるものをいただいたりとかして子供を育てきったっていう、すごいです、ね、人なんですよ。じゃあ賃金というものが発生してないんですね。ない状態でずっとか、まあね、あの地方の、まあ、その当時のねうちの母が子供の頃っていうと、うん、まあ、田舎だったっていうのもあって、はいはい、そういう周りの人たちが助けてくれたっていうのもあると思うんですけれども、うん、基本的にはその働かずしてずっとそうやって生きてきたみたいな、すごいですね、人なんですけど、はい、でそれのきっかけで私もそうなんですが、母もそういうちょっと力があるじゃないですけど、はい、っていうのがあって、でよくよくこうなんかお母さんとかと一緒に経験したりとかいろいろあって、はい、っていうことがあって、でまあなんかそのおばあちゃんの家に遊びに行った時の話があるんですけど、はい、ちょっとそれをしようかなと思ったのが、何でしょう、あのそのおばあちゃんが、まあ、一人で暮らしてて、でその家にお盆とか帰ってたんですよ、はい、でその時はあのまだ近くに住んでなくて、ちょっと自分家から結構なんか車とか電車とか乗り継いで行ったようなお家だったって記憶してるんですけど、はい、でそこに結構こう、まあ、うちももう片親になっていて、はい、お父さんいなかったので、うん、なんか頻繁にこうおばあちゃん家に遊びに行って泊まったりとかっていうことしてたんですよ、はい、おばあちゃん家結構変な家で、はい、なんかあの坂を下って登った山みたいなところの上にマンションが建ってそこに住んでたんですよ。はあ、なんか本当に、はい、あの駅からバーって歩いてったらコンビニとかすごい賑やかなところをちょっと奥まって一気になんかタヌキとかいそうみたいな、うっそうとした、そうなんですよ、っていうところのマンションで、マンションで、そのマンションが私実は全然好きじゃなくて、はい、おばあちゃんは好きなんだけど、もうその家自体がすごい嫌で、まず一つが、はい、そのなんか電子レンジに人の首が乗っかってるんですよ。え？え、メーカーどこですか？いやいやいや、実際にはないよ。本当に、なんかそう、まあ、子供だったんで、夜とかちょっとこう、起きちゃったりとかして、なんか怖いとか。スイッチ入れて、こうレンジが回ってる、このウィーンってこう生首が。いや、見えるよ、じゃない、いろんな角度。その時は見ない人なんですけど、はい、夜中起きちゃってとかしたら、はい、おばあちゃんこうやって、おばあちゃん起きちゃったとか言って、はい、おばあちゃんが大変だねって言って、こう後ろ乗せて、はい、おんぶして、はい、で、こうやってよしよしってやりながら、そのキッチンの方行くんですよ、おばあちゃん。キッチンの方行くと、その電子レンジに首持ってるから、はい、やだーって言って、ここ行きたくないとかって言うのに、おばあちゃんがなんでなんでとかってやるんですよ。はい、わざと多分やってんの、それも。また見えますもんね、多分。そうかそうか、わざとですね。そう、で、面白いでしょっていう風にして多分やってんですけど。コンテナ中なんですか、上に中なんですか、中なんですよ。でこうやってガチャって開けたりとかする時とかもこう見ようと思うんだけど、でも怖さが勝つ、子供だから怖さが勝ってうーんってなんで、何分が適温かも分かんない、分かんないですよ。でそれで温められた煮物とか食べたくないじゃないですか。生首がこう回ってるから嫌だ、回ってる感じだから嫌だなみたいなのがあったりとか、なんかもう全然人いないのにドアがもうものすごくてバーンって閉められて、なんかなんその時なんて言ったか分かんないですけど、おばあちゃんがなんとかさんが通ったねとか言うんですよ。なんとかさんが通ってる、今日は何回もなんとかさんが通るって、何さんって言ってたかちょっと覚えてないですけど、ハリカーさん以外ですよね。きっとそうですね。すいません、いやいやすいません、ハリカーと謝るの、一応やっぱごめんなさい、社会人なんですいません、間を崩して申し訳ないけど全然、っていうことがあって、である時そのまあ、いよいよお盆になって、であのみんなでね、お母さんとおばあちゃんと3人で、あのテーブルのところにこうやって座って、なんかご飯も食べた後テレビとか見ながら、こうやってじゃあもうそろそろ寝ますかぐらいの、私に子供出してっていうので、で寝ますかってなって、で寝たんですよ。でまた寝たらこうふって夜ちょっと起きちゃって、そしたらリビングが、まあ、電気がパーってついてたんですよ、はいはいはい、でそのリビングの方なんかなんていうの、正方形のお家だったんですけど、リビングからその私が寝てるところの部屋
まで全部こう突き抜けになってたっていうか、なるほど、続いてたので部屋が、でこうペッて目を開けたらそのリングの中にパッて見えて、ね、で机のところにお母さんとおばあちゃん座ってなんかしゃべりながらこうなんかお菓子とか食べてるみたいなのが見えて、はい、でなんか起きちゃったって言って私が起きてきて、うん、したらおばあちゃんが「あじゃあ今年はあの私その今本名めちゃくちゃ言いそうになっちゃったんです」まあ、あの本名もねあのウィキペディアで出てくるんで、私のりこって言うんですけど、そののりさんって呼ばれてたおばあちゃんに、はいはいはい、であじゃあ今年はのりさんも一緒にあの会えるかもしれないねって言われたんですよ、で何の話ってなるじゃないですか、で何がって言ったら、いやおじいちゃん帰ってくるんだよって言われて、おじいちゃん帰ってくるってなんだろうってなるじゃないですか、で分かんないけどとりあえずその、ね、起き抜けていつもだったらもう寝なさいとか、はい、なんでまた起きてきちゃったのって言って寝かしつけに来てくれたりとかっていうのがあったと思うんですけど、そういうのがなくて、あのじゃあそこ座りなさいって言ってお茶出してくれて、で3人でこうやって何の時間だろうって思ってたら、はいはい、プルルルって電話が鳴ったんですよ、はい、うん、であ電話だって言ってこんな時間にって結構遅い時間だったって記憶してるんですけど、でおばあちゃんもお母さんも一切その席を立たないんですよ、普通電話鳴ったらあら誰だろうって出るじゃん、立たないんですよ、はい、で来た来たみたいな感じなんですよね、はいはいはい、で出ないのって言ったらいいのいいのって言って、このままだったら留守番電話になっちゃうよって、うん、出なきゃって言ったら、まあ、あの人プルルルプルルルプルルってなったあの後にこうガチャってなって、あの留守番電話切り替わりますね、切り替わって、うん、でその時なんかテープとかでガチャガチャみたいな音がした後にこっち側にもこう聞こえてくる、わかりますわかります、そうただいま留守に来ております、そうですね、ありますよね、そうね、ピーという発信音の後にっていうやつがあると思うんですけど、そのただいまって言った瞬間にブスッキュルギュルただいまブスッキュルギュルただいまって言って、うん、ただいまを3回鳴るんですよ、はいはい、でそのまま留守にしておりますのとこまで行かないでカチャって止まったんですよ、でえってなって、そしたらおばあちゃんがほら帰ってきたって言ったんですよ、はい、でえ何って言って聞いたら、その、まあ、おじいちゃんってもともと船乗りだったんですよ、はいはい、で船乗って遠泳なんていうんですか、遠く、はいはい、なんか遠くの漁とかに出てたんですよね、はいはいはい、でその寮出て帰ってくるのが1ヶ月とか、本当長い間出て帰ってきて、うん、で帰ってきた時にやっぱ女で一つで子供たちを守らなきゃいけないから家の鍵をちゃんと閉めてるんですよね、はいはい、で、 そうですよね、おじいちゃんはあの船乗りなので鍵とか大事なもの持ってかなかったんですよね、はい、なるほど、落としちゃったら嫌だ、はいはいはい、で帰ってきた時に合図としてコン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 って3回やるんですって、うん、ただいまを3回やってるっていうのはおじいちゃん帰ってきたってことなんだよって言われて、それで帰ってきたって思ってるんだと思って、すごいわ、でお母さんもちょっと普通な平気って、なんか私それを初めてその時、はいはいはい、でこれ毎年してたんだと思って、で引っ越してもこれはなるのって言ったら、引っ越したらあのなるし、電話変わっても必ずそういう風になるって、すごい、前住んでた時の家はその電話がなかった当時とかは、あの普通にトントンで帰ってきたっていうのをやってたって言って、それトントントンで帰ってきて、でおばあちゃんがまあお帰りなさい的な、そうそうそう、そう感じになるんでしょうね、なるんですよ、そっからおじいちゃんは特に何もせずに、そう、私見えないし感じもしないっていうか、すっごい不思議なんですけど、でしもう本当になんかめっちゃ変な話っていうか、いつもテープの元々のものっていう文その言葉違うわけじゃないですか、そうそうそう、それを止めるって止めるっていうか、なんか おじいちゃんが編集するじゃないですけど、なんかこういうね気持ちをチケチケしてうまくねここで切ってみたいなのを行えるっていうのがすごいな、ね、そう、なんかねこう例的なものってね電波干渉するというもののなんか電子機器に何かをね影響与えるというもののそれもすごいっすよ、だからなんかそれからしばらくはずっとあったみたいで、私が大人になって一人暮らしし始めて、でおばあちゃんとお母さん一緒に暮らすってなってからもう亡くなっちゃったみたいです、あそうなんですね、で前で久々にそのお盆の時期に私もその実家に帰った時に、あれもうないのってあの、はいはい、これのあれないのって言ったら、はいはいはい、あもうないよって言って、知らんとこに引っ越したからとかなんですかねなんかどうなんだろう、もともとそのすごい変な話、はい、そのうちのそのおばあちゃんってめちゃくちゃそのおじいちゃん側の一家にすごい毛嫌いされてて、はい、お骨すらももらえなかったんですよ、はい、なので、はい、
におばあちゃんはその自分でお墓作ったりとかして、はいはい、お骨ないのにっていうのをやってて、でそのおじいちゃんが行きたいお墓に行くって言って、うん、お場所にお墓を建てるって言ってやってたんですけど、その東京出てきて、その宮城から東京出てきて、でその後もう一回引っ越しをするときにお墓も移動せよってなったんですよね、はい、ってなったときにその行きたかった場所に作れなかったっていうのがあって、それでなんかそこからなくなっちゃったって言って、おばあちゃんそれすごい言い続けてた。ああそうなんですね。そう、私こんなもんなんで、結構その道歩いてても結構その見えたりとかしてて、でこれ本当小学生の時の話で、小学生の時が多分ハイピークで見えてたんですよ。で、あの学校の帰り道とかに絶対に、あここにいるな、ここにいるなとか、あそこにいるなとかっていうのがあって、そこは見ないようにするみたいな、もう本当恐怖の道みたいな感じで、通学路が、うん、で、あのたまにその小学校とかで交通安全講習みたいなの怒られるの分かります？あの警察の方が来てくれて、で疑似的な横断歩道とか作られて、はい、とか自転車の前にこう車のなんかね、段ボールとかついてて、キキキドンみたいな、でバーとかってやるっていうのがあって、はい、でそういう講習があったりとかした時に、その父兄の方が、あの大丈夫、ピーポーパーポー大丈夫ですか？これピーポーパーポーは入っても続行してます。なんかそう交通安全してるわけで、そう煽りが良かった、ね、助長させるようなムードをね。なんかこう幽霊ってことにしときます、ね。私たちが聞こえてなかったみたいな感じにしましょうか。どこからこれ。そうね、はい、あの府警さんが、はい、いやこの辺りもやっぱ交通事故がね多発してる場所がありますって、はい、どこどこの交差点とかどこどこですって言われて、はい、あやっぱあそこの交差点はそうなんだって思った場所があって、うんうん、そのいつも5歳ぐらいの男の子が、あの壁に向かって十字路なんですけど、はい、十字路 の, その角の壁に向かって体育座りして、こう壁にこうやってってる男がいたんですよ。壁に向かってるんですか？そう、壁に向かってこうやって座ってる男がいて、うん、で多分この世の人じゃないんだろうって、もういつ何時もずっといるから、うん、ずっといるんですね。そうなんだなと思ってて、でそこはやっぱ交通事故が多い場所だ、だからそこは皆さん通るときは手を上げたりとか左右とかちゃんと確認しましょうねみたいな、うんこと言われて、うん、そうなんだって思って、やっぱ気をつけよう私もって思いながら、その日学校から帰ってたら、ちょうど本当に警察とかがいて交通事故が起こってたんですよ、十字路で。でもうまさにその子供ながらに、その友達とかと一緒に帰ってた時だったんですけど、こう男の人が担架でこう救急車に運ばれるみたいな時だったんですよね。でわーって思ったら、その救急車がバンって閉まったのに、その乗った男の人だと思うんですけど、がぬって救急車が出てきて、でそしたらその角にね、男の子がいつもいるって言ってた男の子がバッと立ち上がって、はい、その男の人の手をガッて掴んだの、うん、で男の人がこうやってキョロキョロしてたのに、パッて見てその子供の顔、うん、でめっちゃな悲しい顔したんですよ、うん、でうわーっと思って、これこの男の子に連れて行こうとしてるんだって思って、うんうん、でそれお兄さん ついてっちゃダメだよって言おうと思って、うん、バーって近づいたんですよ、はい、でそしたらダメですよって言いながら近づいたんです、うん、そしたらその男の子がくるってこっち見て、もうなんかにって笑ったんですけど、その顔が男の子じゃなくてめちゃくちゃおじさんだったんですよ、うん、歯がもうなんか抜け抜けみたいな感じで、うわでにって笑われて、うわって思った瞬間にその矢印かなんかの人にボーンとぶつかられちゃって、うん、子供だったんで、で、なんかバーンとぶつかれて、わーってなって目離した瞬間にその子供がいなくなってて、救急車走り出してってなって、で、わたぶん死んじゃったのかなと思って。へぇー。っていうことがあって。うわ、怖っ。そうですね。やっぱりその後は分からないですもんね。そうその男性、ね、別に自分が関係ある人じゃないからどうなったのかとか分からないでしょう。そうで、なんかその当時小学生だったから私分かんなかったところもあるんですけど、高校生ぐらいになって、あの通学路っていうか生活圏内が変わったんですよね、はいはい、久しぶりにその小学校のルートとか行ったりとかするじゃないですか、うん、その時にそういえばあの十字路どうなってるんだろうと思って見たんですけど、なんか多分見たら分かるんですけど、なんでここで交通事故が起きるんだろうっていうぐらい抜けがいいんですよ。はいはいはい、本当に、ね、であのカーブミラーとかもしっかりついてるし、なんでこんなところで交通事故がそんな多発してたんだろうっていう場所だったんですよね。改めて見てみると、そう、その時もう全然もうあんまり見えなくなった時だったんで、その子はまだいるのかどうかとか分かんないし、なるほど、ありました。
なんか連れてっちゃうみたいなの結構ありますよね。うん、そうですね。連鎖的にね、そこにも居ついてるというか。引っ張ってかれちゃうとか。だから僕多分相当昔に、子供が確かに事故にあって、だけどそれがすごく昔のことで、うん、体とか姿形は子供のままを保ってるけど、もう顔だけおじさんになっちゃってるみたいなことなんですかね。本当に週末は競馬場にいますみたいな感じの、うん、ああもうイメージは浮かびますよね。でもそれがニッと笑って連れて、で歯がめっちゃ全然抜け抜けだったっていうのすごい覚えてるんですよ。これなんかもともとは子供の亡くなったものに対してなんかのあなんか入ってるってことか、ついてしまったような気もしますね。あでもそれは本当やっぱもうマジで、はい、もう本当そうなんですよ。ね、うん、なんかそんな気がする。その子が年取ったっていうよりは何かが入ってるのか、何体も。あこれも多分この霊感ある人あるあるだと思うんですけど、なんかよくえじゃあお祓いしなよとか話してなんかその人のつ、うん、なんかこう悲しい思いとかを癒してあげたとか言う人たまにいるんですけど、はいはい、その人もうその人じゃないっていうこと全然あるじゃないですか。なるほど、話を、ね、なるほど通じないというか、そっか、なんか人その多分一番最初に亡くなられた方かもしれないし、うん、なんかその思いを置いてった方かもしれないんだけど、うん、でもそれが実はこうパカッて開けてみたら本当30人とか40人とかの塊になって、うんとかって全然ありますあります。だからもうだいぶ話違いますもん、ね、コールアンドレスポンスみたいな感じのなんか大丈夫ですかの2回するなんか笑っていいと思うで営業だよ芸人の営業ネタじゃねえかそれ。僕ですね島田秀平のお階段巡りということで、はい、まあ、チャンネル YouTube やらせていただいてまして、はい、まあ、毎回ねこうやってこうゲストに来ていただいたりとか、はい、あとはまあ自分でこういう話、うん、時々こう手相の話なんかもね紹介させていただいてるんですけども、やっぱり最近ねこのコロナ禍でなかなかこう外で撮影が難しかったんで、うん、ここ最近ずっとですね自宅の方から自分の iPhone で撮影を、はいはい、大変なんですけどね、はい、でまあ開運っていう手相の話だったらいいんですけど、うん、うちね奥さんとちっちゃい赤ちゃんとワンちゃんいるんで、はい、その前で怪談話ってなかなかしづらい。そうですね、うちも子供いるんですけど無理です。赤ちゃんの前で人が死んだ話とか絶対したくないじゃないですか。嫌です。はい、なんで苦肉の策でね、うん、自分のマンションの1階の駐車場、うん、で深夜ですよ、それ車の中で照明つけて懐中電灯で iPhone を設置して、うん、一人でこう夜な夜な撮ってるんですよ最近。怖いっすねもうそれ。まあすげえ怖いんですよ、でさらにこう iPhone だし音も大丈夫かなと思ったら意外とコメント欄の方には密室なんで逆に音質がいいとかね。普段悪いから逆に良かったんだということで、まあ、楽しく撮らせていただいてるんですけど、はい、コメント欄に結構あるのが、はい、深夜、まあ、薄暗い車の中で撮ってるんで、はい、コメント欄に島田の後ろ側の方に人がいそうで怖いとか、なんかが映り込んでそうで嫌だとか、人によってはいやもういますよ、これちゃんとお祓いした方がいいですよ、お塩持った方がいいですよっていうコメントすらあるんで、ね、うん、はい、怖いな、なんかよくねなんかそういう話をしてると霊が集まってくるっていうけど、うん、もう自分の車に夜な夜なやってたから霊がもう住み着いちゃったのかなって不安だったんですよ、はいはいはい、でまあさらにコメント欄見てると、なんか島田さんそろそろ100回だから、うん、100話目は記念してね、もう車なんだから、車なんだから、うん、心霊スポットに行ってそこで一人で撮影してくださいよみたいな、結構ド S なコメントなんかもあったわけです。振りがあったんですね。はい、はい、でまあ確かに面白そうだな、はい、どうせ車だしね、うん、自分の本当そういう場所に行って撮ればなんか映るかもしれないし、なんかいいんじゃないかな、あいつかやってみたいなと思ってます、うん、ただ今はコロナ禍の状況で、はい、県をまたいでの移動が良くないからということで、うん、まあチャンネルの方でもいつかじゃこれやらせていただきますねって話をさせていただいたんですね。なるほど、はい、ただやっぱ不安だったんですよ、はい、これ車これ大丈夫なのかなみたいな、でその時にですねちょっと前に来ていただいたんですゲストで、はい、シークエンス早友さん、はいはい早友君、はい、もう吉本一霊が見えるとすごい方じゃないですか、はい、だからあせっかくねお会いするからその動画見てもらって、うん、俺の車大丈夫ですかねっていうまずそれを確認したかったんですよ、うんうんうん、はい、で、ああ明日収録あるな、はい、楽しみだなと思って夜寝たんですよね、はい、そしたらめちゃめちゃ嫌な夢見ちゃったんですよ。夢、夢、はい、もうすっごい鮮明で本当にもう現実と思うぐらいリアルだったんですけど、はい、僕がねそう自分の車を運転してるんですよ、
で場所っていうのがもう真っ暗闇の山道なんですよ、はい、で結構峠道でもうなんかこう険しいこうカーブをずっとこう運転して、はい、運転してもうその自分のライトでしか先が見えないぐらい暗い道なんですよね。で運転したら突然あれなんかあれブレーキ効かないってなってきて、うん、でスピードがどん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 上がってくるんですよ、はい、50キロ60キロ、もうカーブが連続してるからうわーっうわーっともう本当にギリギリ運転してるんですよ、はい、そしたらもう100キロ超えてきちゃって、うん、やばいやばいもうホントあったあったあったと思ったらパンって急にこう場面が切り替わったんですね、はい、なんかね公衆便所、山道の中にある公衆便所、古いコンクリートのちょっと街灯がある薄暗い感じの公衆便所、うん、もう横の木がいっぱい生えてる茂みに僕が血だらけでこうやって横たわってるんですよ。自分がですか、柴田さんですか。それを僕が、はい、あのこっちから見てるんです。その公衆便所の横の茂みの中、薄暗い中で血だらけで横たわってる自分を見たんですよ、はいはい、急にも危ない怖いと思ってたけど急に場面切り替わって自分が横たわってるな、うん、なんだこれと思ってパッて見たら今度公衆便所の壁にあの、ね、そのいろんなこう血だらけの人の事故にあってその血だらけになった人の写真がいっぱい貼ってあるんですよ。知らない知らない人の男性がこう頭から血流してこう倒れてる写真とか女性がなんかもうちょっともうってこうなんか本当に足なんかも違う方向に曲がってしまってみたいな血だらけとか、うん、何人ものその事故現場みたいな写真が壁に貼ってあるんですよ。わけわかんないじゃないですか。気持ち悪いですね。でパッて落ちて、はい、でうわー夢だったんだよな、そりゃそうだよな、よかった、うん、と妙にリアルだったな。で今日早友さんにね、はい、会うっていう話もしてたし、うん、みたいな。で気になったんで僕あの昔からあの夢占い、はい、結構好きでして、はい、あの自分のこうねあのこう本これ自分の本でも昔から本が変な夢見た時にこういつもこれ見てて、なるほど、ああこれいい意味があったんだとか見てたんですよ、うん、夢占いってなんかね自分が死ぬ夢って一瞬ダメそうだけど、はい、実はこれめちゃくちゃいい夢ですよとか逆パターンが多かったりしますよね。そうそうそう、はい、だから交通事故、うん、自分が起こしたけどあれどういう意味があるんだろうと思って、うん、まずパッて見たんですね、うん、そしたらですね、はい、書いてあったのが、はい、交通事故の欄に漠然とした曖昧な記憶の中での交通事故であれば、はい、あなたが今自分で判断し決断をしなければならない出来事が近々起こることを暗示しています。なので今のうちに自分のやりたいこと考えをまとめておきましょうって書いてあったんです。うん、はい、はあ、なんかあるのかな、じゃあ自分にとって大事なことが、うん、って思って読み進めたらですね、最後の一文、はい、一方事故の様子が鮮明な場合は、はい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 、あ、俺すごいクリアで鮮明だったな、うん、一方事故の様子が鮮明な場合は予知夢の可能性が高い。いやだな、はい、で正直ね、はい、その僕は、うん、このコロナ禍が明けたら、はい、千葉のあるダムに行こうと思ってたんですよ。あ、山奥の。山奥の。はい。そうなんですよね。そういうまさに道のりなんですよね。はいはいはい、で、そういうことを経験して、うん、でこんな夢占いの結果も見たん で、早友さんに言葉があったんで、はい、実はこうこうこういうことがあったんですけど、はい、って言ったら、はい、あ、それ予知夢になりますね。周平さん、それあの自分がね。そのまあ、スピードがこう、ね、上がっていった後、うん、自分をこう旗からこう見たんですよね、はいはいはい、それも自分死んでて自分が自分の死体見てる状態ですよ。うん、で横にあった写真っていうのは以前その場所で亡くなった方たちの死体ですよ。でなんでじゃこれを見たかっていうと、はい、まあ、守護霊というか、うん、そういうね守ってくれてる存在がこういうことになるからここには行っちゃいけないよっていうメッセージを受け取ったんです、はい、で今日僕に会うっていう日でしたよね、うん、だからそれを違う日にねその夢を見たら僕はその答えをもらえなかったわけですよね、うん、だから霊が見えるそういう解釈ができるっていう早友さんに会う直前日に
そういう夢を見させてくれて、それを早友さんに聞いてもらって、まあ、こういうことだから危ないよってことを教えてもらえたんじゃないですか。うん、なるほど。だからすごくこう守られたのかなっていう。僕が感じたのは、お願いします。途中からその嫌な感じがしなくなったんですよ。はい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 。だ結局、まあ、隼人のと重複しちゃう部分あるんですけど、結局周平さんを守ってくれている何かは僕そこまではっきりとは分からないんですけど、何かその先祖代々のものなのか、周平さんを守ってくれている方がやっぱり教えてくれたお話なんで、途中から本当に、気持ち悪いなと思ったんですけど、怖くないというか、その嫌な感じはしなかったです。そうやってメッセージだったんですね。なんかそんな気がしますね。陰陽師の方にこの話聞いたんですけども、結界ってね、本当にもう日本人には割とこうすごく縁が深くって、はい、結構僕らが気づいてないところでそういう結界の技術とかっていうのは使われてるんですって。例えば、まあ、神社に行くときにはその橋を渡るとかね、鳥居がある、まあ、それによって、まあ、神様の領域と人間の領域を分けてるんですよとか、そういうのがいろいろあるんですけども、一番身近なところで行くと、お箸、お箸、はい、ご飯を食べるのお箸、はい、あれが結界なんです。お箸ですか？日本だけなんですよね。食べるこうね、お箸が横に並べられてるっていうのは。ああ、そうですね。海外ってほらフォークとかナイフとかって縦に並べてます。縦ですね。日本って人間がいて、お箸がこう横に並んでいて、それをこうね、境界線のように存在した向こう側に食べ物がありますよね。そうですね。何かっていうと、食べ物っていうのは神様からの恵み物だから、最初は神様のものなんだけども、それと人間を隔てていて、はい、それをこう取ることで初めて口にできるって、あれも結界の代わりなんですって。ああ、そうなんですね。で、まあ、箸っていう響きですけども、はい、まあ、この箸っていうものっていうと、例えば同じ音で、まあ、川にかかる橋、うんうんうん、あの橋というのもやっぱり川のこちら側と向こう側を隔てて、結界の代わりをしてるとか。はい、で、あとね、それをこう繋げたものが柱。うんうん、柱っていうのもね、神様のことを柱っていうふうに表現しますけども、はい、そういうのがあるっていう。で、一番このスペースの、ね、隅のことを橋って呼ぶとかね。ああ、そうですね、端っこ、橋。だから、ああいう橋っていう言葉だけでも、はい、その、こういうスペースを隔てるもの、うん、区切るものとかっていう、うん、そういった結界から来てる言葉なんだよっていう。へえ、面白いですね、今の話を聞いてて、はい。で、やっぱ結界ってすごく大事で、例えば、人間がね、こうやってこういう時に、あ、この人に入ってきてほしくない、この人苦手と思った時には簡単に結界も張れるんだよ。うん、例えばこう飲み会とかで、あ、この人嫌だなと思ったら、はい、もう別に何でもいいから、はい、バッグを置くだけでも、はい、これが結界の代わりになって、なんかもう向こうの人が話しかけづらくなると。と思ってると、ボールペンをポーンとこう縦に置くだけでも、はい、ここに境界線ができるから、結界張れるんだよ。あ、そうなんですね。あ、じゃあ使ってみます。今度、まあ、苦手な方がいた時は、そういうので守れるんですね、なんて話をしてて。で、あと、家だね、家。はい、家ってやっぱ良くないものからね、守んなきゃいけないから、うん、簡単に結界貼れるから貼った方がいいよ、って話なんですよ。貼り方がですね、とても簡単で、まあ、できたらですね、なんでも、まあ、石だったらいいらしいんですけども、一番いいのは水晶。水晶。普通に売ってますよね。売ってますね。クリスタルね。はい。あれを4つ持ってくるんです、買ってきて。4つ。で、家の中央にまず自分が座るんです。普通にね、真ん中中央、はい、で自分の、まあ、1メートル間隔ぐらいにポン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 と水晶を置くんです。大体でいいんですか？大体でいいんです。大体で、はい、で自分のこう目を閉じて感覚でこの4つの水晶、このね、まあ、ある意味この結界的なの空間が、はい、ずーっとこう広がっていくイメージで、家全体の外まで行くイメージをした後に、うん、はい、その水晶を4つ拾って北、はい、東、うん、南、西って、その家の外側の四隅にその水晶を土の中に埋めるんです。土に埋める、はい、埋めると中の悪いものを全部出せて、はい、で結果入ってこれないっていう結界が張れるんです。これ簡単でしょ？そうっすね。やってみたいですよね。やってみた。
っぱ守りたいですから、守りたいですね、ぐーっと出したイメージにして四隅に水晶を埋めとくんですけども、はい、ただこれ、はい、すっごく要注意、ちゃんと今のやり方を守らないといけないのが、はい、なんかあ、じゃあやろうと思って、はい、勝手にこう四隅にね水晶を買ってきてポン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 って埋めちゃうと、はい、もともと中に何か変なものがいた場合、中のものが外出れなくなっちゃうんですよ。出して、はい、結界を張らないから入れないけども、はい、いるのに結界張っちゃったらもう中で出ていかないんだ。でその出てかなかっただけじゃなくて増幅しちゃうんですって。パワーアップするんですか。だから出れないからもうどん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 中で、ね、そういうことか。はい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 、どんどん強力になってくるんですね。だから例えばですよ、はい、本当にこれはやっちゃいけない陰陽師の術らしいんですけども、はい、あ、この家衰退してほしいなとかっていう時に、はい、まず悪いものをポンって入れた後にポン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 ってこう石を置いとくと、はい、その中の人たちが病気になったり、はい、まあ結構ありがちなのが少し情緒不安定になったり、はいはい、あとは家庭不和、うん、喧嘩が絶えないとかっていう、はい、そういうことになりやすくなるっていう、結構これ簡単な呪いの方法とは言いませんけども、はい、結界術なんですって。あれですもんね、その戦国時代とか、はい、その平安時代とかも戦争が起きてた時代とかって陰陽師結構優遇されてましたもんね。はい、そうです。だからそういうことで、もともとは陰陽師、まあね、はい、朝廷、まあ、天皇に仕えてたんですけども、それが戦国時代になってきた時に、はい、やっぱりなかなか就職先がなくなってきてしまって、みんながそれぞれがこう流派で分かれて、で戦国大名たちにこう仕えてたっていう。なるほど。だからね、まあ、みんな大名たちっていうのはその城下町を作るときにも、はい、絶対にこうね結界を張ったりとか、はい、鬼門をね神社作ったりとかってやってたんですけども、はい、まあ、そういうのはやっぱりもともとずっと脈なところ続いてるらしいんですよ。はいはいはい。で、はい、今言いましたけど、その良くない、ただね封じ込めちゃうことがあるから、ただただ四隅にこう水晶を置いちゃうと良くないよって話しましたよね。はい、しましたね。まあ、割と最近なんですけど、ちょっと前に、はい、神奈川県のあるアパートで、はい、もう近年まれに見る本当残虐な事件があったんです、はいはい、そこの一人の住人が男性だったんですけども、はい、踏み込んでみると行方不明者が多い、そこにたくさんの方の切り刻んだ遺体を保管してたっていう、はい、まあ、話がちょっとあったんですけども、これもすぐ出てきてしまう話なんでちょっとね、はい、ちょっとまあ、そう、これぐらいにしておきますけど、はい、その結界師、陰陽師の方、はい、そこに行った時に、そのアパートの四隅に、水晶を埋まってたらしいです。誰かがやったんですか？もともとね、だから、本当に、そういう、人間性だったのかもしれませんけど、もしかしたらそれによって、さらにその中で何かこう、そういう邪悪な気持ちになってしまったのかもしれないっていう。その犯人が自分でやったわけではないですよね。いや、さすがにそれはだってないとは思うんですけど、誰がやったの、そんな。誰かがふざけてこうやったのか、もしかしたらそれを知識ある人が何かそうやって嫌がらせのようにやってしまったのか分かりませんけど、はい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 、だからまあ、皆さんもね、うん、まあ、いいようには使っていただきたいんですけど、はい、まずはやっぱり自分が住んでる家とか、うん、マンションの四隅、はい、ちょっと一回確認していただくのはありなんじゃないかなっていうふうに。これなんか待ってたんやつね、水晶探して。そうっすよね。まあ、僕ノブさんと違って霊感ないので、はいはい、あんまりこう自分の実体験ないんですけど、はい、でも中でもちょこちょこ、あ、なんか気づくとあれ怖かったなとか、あれ霊体験なのかなって話が、まあ、いくつかあるんですね、はい、で今日その中の一つお話ししたいんですけど、はい、これやっぱり俺見ちゃったのかなって話なんですよ、うん、これ2016年です。で今から6年前なんですけど、はい、ある、まあ、当時深夜にですね、まあ、いわゆるこう心霊番組をずっとやらせていただいてたんですね、はいはい、でこの番組っていうのがもうガチで、心霊スポット廃墟、いわく付きの場所に毎回行って、うん、でもうお祓いとか一切ないし、霊媒師さんもいないんですよ、うん、僕と毎回ゲストのタレントさんが2人で行って、でここはこういう場所ですよって現場で説明されて、うん、マジっすか、怖いじゃないですか、はい、じゃあここで恐怖の儀式しましょうとか、うわ、は
だから曰く付きの場所で行くだけでも危ないのにそこでこっくりさんやったり、でそこで一人かくれんぼやったり、結構やばくないですか。やばいですよ、もうめちゃめちゃストロングスタイルなんですよ、スタッフさんが。ですよね。でその時はまだいいんですけど、じゃあねこのトンネルこの部屋一番やばいんで、じゃあどうぞこのカメラ持って行ってきてくださいとか平気である番組だったんですよ、はい。でよくその心霊番組とかって、あここ怖いですねとか言いながら、実は向こう側にカメラマンさんがいて、照明さんがいて、スタッフさんがいてってので、実はそんな怖くなかったりするでしょ。でももうそこは本当に怖がってほしいし、何か撮れてほしいからとかで、カメラ渡されて自分一人だけで生かされるっていう、これが毎回あったっていう番組だったんですね。でその時ですね、行った場所というのが千葉県の、まあ、今は自然公園になってるんですけども、戦時中に軍の施設があったっていう場所だったんです。今はもうねそんなことは分からず、うん、木々なんかが生い茂って森なんかがあって、はい、で休みの日なんかは家族連れがキャンプなんかもしてるっていう自然公園、まあ、素晴らしい場所なんですが、以前軍の施設があった。でここではちょっとまあ心霊現象が多いなんていう場所なんですね、うん。で軍の施設があったんで、知ってる人が行くと、あ、これ実は遺構なんだよねっていう、はいはい、コンクリートのすごいこう固められたなんかこう建物が急にあったりとか、はい、あとはちょっと小高い丘、実は中に入れて、中に入るとまたその厳重な部屋が2つポンポンってあって、これ実は武器庫だったとか、うん、そう、そう、未だにあるんですよ。そうなんですね。あとはもう不思議な、なんかこう何かを保管してか分かりませんが、トンネルがあったりとかっていう。でその中で、まあ、深夜なんですけども、そのトンネルがあると、でここではいろんなちょっと不思議なね、まあ、現象だとか目撃情報だとか、うん、声が聞こえたとかってあるから、島田カメラ、はい、どうぞ行ってきてください、はい、はい、いつも始まったんですよ、はい、でもうここでごねてもしょうがないんですよ、もう行かないと終われないから、はいはい、分かりました行きますよ。本当に一人きりでそのトンネルの入り口にカメラマンさんとタレントの、ね、女性の方とスタッフさんとかがこう待ってて、はい、僕一人でカメラを渡されて、その暗いトンネルの中、懐中電灯だけで真っ暗の中、まあ、歩き始めたんです、はいはい。でまあ、そんな高くもなくて、でもすごく湿気の多いトンネルでカメラにこう回して自分のこと撮りながら、いや怖いですね、なんかうわーとか言いながら、はい、懐中電灯 で結構長いんですよ、はい。でなんとかこう歩いて、それでも500メーターくらいあったんですよ。そんなに行ってないですね。で奥に行ったら、奥にちょっとこう水が溜まってる場所があって、で上がちょっとね空いていて、上がこう見られて、ああ木々がなんか生い茂ってるのが見えるなみたいな。何なんだろうここ。ここ何に使ってたんですかね。わからないですね、なんて。でもやっとこれでね奥まで行けたんで、じゃあ帰ろう。うん、もう怖いからもうすぐ戻りたいですね。もう早足でこう。もうそろそろ出口だなーなんて言って、あと 100m ぐらいで出口って起きたんですね、うん、だからまた見えるんですよ。そうですよね。そこにこういろんな人だかりが、はいはいはい、あそこ帰ったら終わりだ、あやっと帰れると思った瞬間に、明らかに横をスーって人が通ったんです、うん、明らかに通ったんですよ。あそうなんですね、はい。で僕当時そんな経験もなかったから、もうなんか、あ、見えちゃった、あ、そういうレベルののぐらいの感じで、うん、うわーって悲鳴上げちゃったんですよ、はいはい。でもううわーって走ってその人だかりのところにこう戻って、はい、ちょっといや、やばいっす、今やばいっす、やばかったですってもうパニックですよ、はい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 、って言ったら皆さんのリアクションちょっとおかしいんですよ。ほう、普通どうしたとか、なんかあったですよね。なんならディレクターさんだったら、ディレクターさんだったら撮れ高欲しいから、え、なんか撮れたとか言うじゃないですか、うん、じゃなくってみんな、あーやばいですよって言ったら、だよね、割リアル、リアルだな、いやだよねって言うんですよ。怖、当たり前かのように、そうだから、だよねってなんですか、いや今めちゃめちゃ怖かったんです、今急にね僕の横をスーって人が通ったんです、もう取れたかもしれない、本当怖かったんですよ、うん、取れ人がいた、え、なんですかそのリアクションって言ったら、うん、いや今ね島田がわーって悲鳴を上げたよね、
あの同じタイミングで外にいる全員おい、うん、っていう声が聞こえたんです。怖っ。で外でもうわっってみんなで声聞こえたから悲鳴上げてた。その同じタイミングでトンネルの中にいた島田もうわーって悲鳴上げたから、あー、島田も聞こえたんだ。あ、なるほど。で外の人間たちは思ってたら、うん、バーって走ってきてうわーってパニックになってるからだよねって言ってたんだよ。なるほど。怖っ。え、ごめん、え、俺たちは聞こえたんだよ、声だったんだけど、え、お前見えた、え、何か違うじゃん、はい、みたいな、はいはいはい、でもそうなった時に僕からすると、はい、なんか気のせいだったかもしれないと思ってたものが、うんうん、同じタイミング、全く同じタイミングで外で声が聞こえてたら、はい、やっぱなんか同じ人で、うん、なんか同じようなものに自分たちは遭遇してたんじゃってなるわけですよ。なるほど。一気に怖くなってですよ、ね、で実際見えちゃったんじゃないかって気持ちになったんで、うん、もうこれちょっと今日早急にもう終わりにしましょうよことになったんですね、はい、で最後、まあ、木々が生い茂ってる、まあ、その森の中で一応エンディングを撮んなきゃいけないと。だから、まあ、エンディング一応ね、はい、締めで、はい、さあ今日はですね、なんかいろいろ起きちゃいました、怖かったです、どうでした、なんとかさん、はい、こうでしたね、はい、いや怖かったですよね、いやでもちょっとね、わかりませんけどこれ何か映ってるかもしれません、ぜひ皆さんもチェックしてみてくださいね、うん、というわけで今回この辺で失礼します、ありがとうございます、さよなら、はい、オッケーってエンディング撮り終わったんですよ、はい、でいや怖かったですね、ありがとうございました、お疲れでした、お疲れでしたって僕がいなくなってその場を離れた瞬間に数秒したら急にバキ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 ってすぐ落として、え、なんかドーン、え、マジですか、え、え、なんで、え、今僕ここでちょっとでもポチったり、はい、ちょっとこうエンディング長引いてたら直撃してましたよ、うん、怖っ、うわ、よかった、危なかったねみたいなことになって、うん、で、とりあえずちょっともう怖いんで帰りますとか、で、スタッフさんたちは撤収があるから、うん、まあ、僕とはまた別のワゴン乗って帰るって話だったんで、うん、皆さんも僕先に帰りますけど、本当、くれぐれも気をつけてくださいね、いや、みんな無事に帰りましょうね、安全第一ですからね、なんて言って、で、まあ、僕は先に帰って、うん、で、このスタッフさんたちがワゴンで高速で帰ったんですけど、すぐ、うん、電話かかってきて、いや、あのさ、いや結果無事何もなかったんですけど、高速運転した時に普通にこう走ってたらなんかこう分岐の場所があって、で普通にこうねまっすぐこっちに行けばいいのに、なぜか運転手の人がなんか左に行こうとしちゃって、で、あ、違う違う違うと思って急ハンドルで、まあ本当の方に戻ってきたんで、まあ何もなかったんですけど、もうまさに横転して大事故になりそうな、うん、なるほどことが今あったんだなんて話が、だからまあまあ結果大丈夫だったんですけど怖かったなっていう話が、まあ、さっき思い出したんですね、はいはいはい、このことがあったなと思って、はい、でこれをあの原田龍二さん、はいはい、俳優のね、はい、方があの YouTube で人間 TV ってやられてるんですけど、はい、でそこでゴーマ氏っていうね、はい、もう魔をこう、ね、退治するっていう安倍さんっていうすごい方がいて、その方に話したら、その方ってなんかこうやっぱお話を聞いた時に、うん、なんかこういろんなものがこう感じ取れる方なんですよ、はい、でこの話をしようと僕した時に、はい、咳が止まらなくなっちゃって喉がキューッとなる感覚があったんですよ、はい、そしたら、はい、島田さんこの話やばいですねって言うんですよ、でこれ何ですかって言ったら、うん、もう原田さんの見解なんですけど、まあ、そこは、まあ、あの日本軍の基地があったんです、はい、そうですよね、で島田さんが見た声聞こえたっていうのは、そこにいる未だに、まあ、その日本軍、日本を守っている兵隊さんたちで間違いないんです、うん、でやっぱり兵隊さんでここ大事な基地だから、やっぱりそこは秘密にして守ってる、外にこうばらしてはいけないってことだから、まずそれを話そうと思った島田の喉をキュッとして話させないようにしていると、でさらにここに入って武器庫とかいろいろこうね歩き回った島田っていうものが外に行ったらまた良くないから、そこでまあその中からもう外に出さないようにってことに未だに守ってる兵隊さんたちのまあ仕業なんじゃないでしょうかっていう、でたまたま島田さんはまあ強く守られていたから事なきを得たけども、本当に危なかったし今後二度とそこに近づいたらいけないと思いますよって話をされたら、うん、なんか繋がったって、なるほど、すごいっすね、怖っ。
ですね、この話はですね、はい、もともと僕のですね、私の、地元の同級生で真田という男がいるんですけど、はい、彼の、親しい友人で鈴木さんという女性がいるんです。でこの鈴木さん、昔から非常に霊感の強い方なんですね。で一度お話を伺いたいなと思っていたんですが、はい、この真田という男、僕の友達ですね、はい、彼も怪談とか起こると大好きなんですよ。なので彼がその鈴木さんに、鈴木さん初めて幽霊を見た時のことを覚えてるって質問したらしいんです。そしたらその鈴木さんが、はい、今でもはっきり覚えてるって言って、その彼女の体験を語ってくれたんですよね、はい、でその話というのはですね、はいはい、この鈴木さん地元は、宮城県の仙台なんですよ。はい、で、鈴木さんが、高校の時にですね、仲の良かった友達4人で、まあ、夏休みって言ってましたかね、ちょっと暇なんでみんなでちょっと肝試しにでも行こうみたいな、まあ、よくある流れかもしれませんが、ね、まあ、そんな感じでこうそういう話になったんですよ。で行った場所というのが、仙台から割と近いところにある、はい、とある橋なんです。でここ非常に有名な心霊スポットでもあり、そうなんです、ちょっと思い当たるような、仙台で橋でっていうと結構有名なとこありますよね。結構有名なとこなんですよ、はいはいはい、で、まあ、心霊スポットでもあり、まあ、何でしょうね、これ悲しい話ですけど、やっぱ自殺の名所とされているところがあって、うん、割と市内からアクセスすごくいいんですよね、はい、で自転車でも行けるんですよ、まあ、ちょっと坂道は登るんですけども、はい、なんでちょっとそこに行ってみようって、はい、で、鈴木さんと鈴木さんの友達のゆきえちゃんっていう女の子、はい、とあと2人男の子、まあ、仲のいい男の子2人、はい、で合計4人で自転車で向かったそうなんです、はい、で夜、まあ、市内を出発してですね、で坂道をこう山の坂道に登って割と程なくして現場の足に着いたんですよ、はい、でそこがですね、これやっぱ自殺の名所って言われてるとかでもあるんですけど、橋のですね両脇にこう当然こう何でしょうね、こう柵があるんですけど、はいはい、それがめちゃくちゃ高いんです。で高くてかつ、これ武者返しっていうんですかね、内側にその柵が織り込まれて、はいはい、つまり頑張って登ろうとしても絶対飛び降りができないように、なるほど、そういう対策がされてる。それぐらいそこで亡くなられる方が多かったと。登れないんですね。そうなんですよ。でこの柵の上にはもうその何て言うんですか、鉄のこの、ね、針金が巻かれていて、もう本当にこう登れないようになってる、はい、もうガチガチにそれをやらないといけないぐらい、まあ、非常にこう自殺が多いと言われている橋のこと、うん、で現地についてですね、はい、4人橋を見たんですけど、噂では聞いてたんですが、やっぱりいざ行ってみたら、しかも夜中ですよ、はい、夜中1時ぐらい過ごしたからね、はい、まあ、やっぱり雰囲気すっごいんですよ。怖いでしょうね。本当にやっぱここでそういった亡くなる方もいるし、うん、幽霊の目撃者が多いんだと、はいはい、で正直鈴木さん、はい、橋の入り口に立った時にもうちょっと怖かったそうなんですよね。ただ男の子2人はやっぱちょっとねこうテンションも上がって、はい、お行ってみようぜみたいな、若いですからね、そうなんですよ、っていう感じで、うん、行ってみよう行ってみようって言って、男の子2人は先に歩き始めて、はい、橋をでこう進み始めたんです、はい、で後ろで鈴木さんと友達のゆきえちゃん2人は恐る恐る、はい、じゃあちょっと行ってみようって言って、まあ、鈴木さん、まあ、そこから足を進めて、はい、橋に、まあ、橋を歩き始めたんですね、はい、でしばらくこう橋を歩いてですね、前を歩く男の子2人を見ていて、はい、で、鈴木さんは歩いていると。でやっぱりさすがにこう橋のちょうどねこう中にこう行くとこう下がすごい断崖絶壁の渓谷になってる、はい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 、で風もあってちょっとゾッとしてこう怖いんですよね、はい、なんで鈴木さん、ゆきえちゃん友達に、ね、やっぱさすがに怖いよねってふって横見たら、友達のゆきえちゃんいないんですよ。であれと思って後ろを振り返ったら、友達のゆきえちゃんは橋の、入り口のところで立ってこっちに来てないんですよね、でどうしたんだろうと思って、ね、ゆきえちょっとおいでって言うんですけど返事がない、はい、で前を歩く友達男の2人に、はい、ちょっとゆきえが来てないよって言うんですよね、はいはいはい、で男の子たちも振り返って、あ本当だって言って、で3人でゆきえどうしたのって言って、橋の麓に、あ、たもとに、はい、橋の入り口にいる、はい、ゆきえちゃん見たら、そのゆきえちゃん棒立ちのままボロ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 泣いてるんですよ。で何事かと思って、どうしたのって言って、まあ、歩み寄ったんですよね、はいはいはい、で近づくとよりはっきり分かるんですけど、はい、もう本当に目から大量の涙を流して、もうガタガタ震えてるんです、はいはいはい、でちょっとゆきえおかしいよって言ったら、ゆきえちゃんがこっち見ながら横にあるその橋の
柵を登り始めたらしいんですよ。でそれを登り始めて、でもう上の方まですごい近いですよね、あれこう登って、はいはいはい、で何してんのってなって、で3人でユキエちゃんのとこにダーッと走って向かったんです、はいはい、でもうその男の子2人もこれただ事じゃないということで、はい、橋をね、柵を登ろうとしてるユキエちゃんの胴体をガーッて掴んで下ろそうとするんですよ、ね、はい、ものすごい力なんですよ、すごい力で登るんです。でもうその鈴木さんもね、もう怖いやらもうパニックやらで、もう訳わからなくなって「ユキエ大丈夫?」ってしっかりしてって言って、思いっきりユキエちゃんの顔をもうほっぺたをですね、パン叩いたんです、はい、そしたらユキエちゃんふっと力を抜けてバタンって地面にね、バタンって倒れたんです、はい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 、で大丈夫って言ったらユキエちゃんが意識ないんですよね、はい、でこれはやばいって言って男の子がちょっと飲み物、水を買ってこいって、はい、まあ、1人自販機に行って水を買いに、はい、で他の2人はこうユキエちゃんの看病というか、こう揺すって大丈夫って言ってて、しばらくしたらそのユキエちゃんふっと意識が戻ったらしいんですよ、はいはい、でも相変わらずポロポロ泣いてる。何があったのって来たら、最初は分からない分からないって言うんですよね。でよく聞いたらですね、はいはい、そのユキエちゃん最初橋をね、みんなと一緒に渡ろうとしたそうなんですよ、はい、渡ろうとして 2,3 歩歩いた時に、はい、突然立った状態のまま体が動かなくなったんですよ、いわゆる金縛りの状態です、はいはいはい、で何これと思って、はい、もう一瞬わけがわからないなったんですね、はい、そしたら耳元で、はい、死んでよ死んでよっていう女の声がするんですよ、でもうその声が聞こえた途端、もう体が勝手に横の柵を登り始めたんです。おー、自分の意識はあるんですよ、はいはいはい、意識はあるんですけど、これ怖い、体が何の能力なんでしょうね、何のこう自分の意思とは関係なく動いてしまう、はいはい、もう動いてこうダーって登り始めたんです。怖怖で目からは涙は流れるし、私このまま死んじゃうんだろうかって恐怖感、はいはい、もうそれでもうパニック状態になってたんだって言うんですよね、はい、でそれを聞いたんで、はい、もう今日もうここにはもう絶対いられないと、みんなで帰ろうって言って、うん、まあ、そのゆきえちゃんを抱えて帰ったという話なんですよね、はい、でそれをまあ鈴木さん、まあ、話をしてくれたんですが、ただですね、これよく思い出してください。最初に鈴木さんに聞いたのは、生まれて初めて幽霊を見た時のことを覚えてるって質問、はい、今なら確かに怖いですけど、はい、幽霊は出てきてないじゃないですか。そうですね、確かに怖いですよ、怖いですけど、うん、はい、うん、でそれをちょっと疑問に思って、はい、鈴木さんに、まあちょっと変な質問ですけど、これでも幽霊は出てないですよねって聞いたんですよ。はい、たら鈴木さんが、いや、この話これで終わらないんです。その時、その橋から帰る時ですよね。はい、帰り際に鈴木さん、その橋のこの柵の向こうをふっと見たそうなんです。はいはいはい、その下はもう真っ暗な闇で渓谷があるんですけど、はいはい、その橋から外ですよね、この柵の向こう側を見た時ですね。はい、下の方に誰かが立ってたらしいんです。はい、で誰だと思って、うん、よく見たらそれ女なんですよ。ほう、女が立っていて、もう髪の毛は肩ぐらいつってましたかね、はい、で白い T シャツを着てた、はい、っていう女が立ってるんですけども、この T シャツの胸の部分真っ赤なんです。はいはい、よく見たらその血で汚れてるんですよ、はいはいはい、でと思って見たら、はい、その女顔ぐしゃぐしゃに潰れてるんですよね。でそれ見た時に、あ、そう、鈴木さん耳元でまたおいでって言われたんですよ。うわ、それが私が初めて見た幽霊なんです話をしてくれました。怖っ、ありがとうございます。いや、そっか、初めて見た話になります。そうですね、そうですね、だからそれがもうビジュアルとして初めて見た。でちょっとこれ不思議なのが、はい、その橋の下真っ暗な闇なんですよ、ね、入れるようなところなんですかね、人が普通に。一応入れるんですけれども、その橋の下側で女が見た、暗闇に挟んで見えたっていうのもちょっと不思議なんですよ、ね、で今まさに吉田さんおっしゃった通り、その下道があるのかな、僕初めてその話聞いた時に、あ、道があるんだと思ったんですよ、ね、ただ僕やっぱ調べたんですよね、その橋、はいはいはい、ただその下道はないんですよ、道がない、はい、
で、いろいろこれ考えたんですよね、僕もこの話聞いた時に、はいはい、で鈴木さんの体験なんですけども、はい、もしかしたら鈴木さん記憶違いをしていて、その下道がないんで、その橋の、入り口のところにある街灯、はい、そこで見たのかなと僕思ってたんですよ、はい、まあ、人間なんで当然記憶違いするのがあるじゃないですか。そうですね、そう思ってたら、そうついこの間、はい、ちょっとまあその仙台に行く機会があって、はいはい、その橋見に行ってきたんです。ああ、そうなんですね。行かれたんですね。すごいですね。現場を、現場を、現場検証。そしたら、はい、確かにその下、道はないんです。橋のこの下、はい、道はないんですよ。はい、で、まあ、現場確認して。はい、で、やっぱり、鈴木さん、記憶違いだったのかな、うん。って思ってたんですよね。はい、で、まあ、ひとしきり、その橋の現場を見てですね、はい、で写真もいくつか撮って、帰りに、まあ、ちょっとタクシーに乗って帰ったんですよ。はい、タクシーに乗って運転手さんに、はい、あのこの橋、まあ、名前ちょっと伏せますけど、はいはいはい、この橋やっぱり亡くなられる方いるんですよね、あ、運転手さんが、あ、ここね毎年たくさんいるんですよ、って言われて、やっぱそうですか、でも柵がね、こうやっぱり、はい、 高いですね、高いんで、あれをよじ登ってまで亡くなられるっていうのはよっぽどのことなんでしょうね、って言ったら運転手さんが、いや、あそこよじ登って亡くなる人いないですよって言って、あれと思って、で詳しく聞いたら、はい、その橋の両サイドに橋から下に降りれるちょっとしたスペなんか道があるらしいんですよ、はいはいはい、そこを道を下って、はい、そこから渓谷にの何でしょうね、こう谷間に出るんですけど、はい、そこで亡くなられる方がいると。そうなんですね。そうなんですよ。だから柵あるんですけど、柵をよじ登って亡くなられる人はいなくて、ちょっと降りて、ちょっと降りてっていう、やっぱそこで亡くなる方が多いんですよねって話を。へー、なるほど。それ聞いた時に、あ、鈴木さんがこうね、帰り際に橋の柵の向こうを覗き込んで女を見たっていうのは、やっぱりそこだったんでしょうね。こうしますよね。なるほどね。なるほど。そうなんです。そうですね。はい、この話は、はい、まあ、ある意味で非常に現代に近いというか、はいはい、まあ、現代怪談という、はいはいはい、という意味で非常に面白い、自分が僕は興味深いなと思った話なんですけども、はいはい、この話はですね、その花さんという女性の方が体験した話なんです、はい、で花さん今20代後半ぐらいで、花さんが5年ぐらい前だったから、もうちょっと前かな、はい、大学生の時に、はい、まあ、付き合っていた彼氏がいたそうなんですね、はい、でその彼氏が世田谷に住んでたんですけど、一人暮らしをしていたそうなんですけど、はい、彼氏の家でちょっとある奇妙な経験をしたと、ほう、まあ、そういう話なんですよね、はい、で彼氏の住んでいた場所というのはですね、ですね、まあ、4階建てぐらいのマンションの3階の部屋だったそうなんです、はいはい、で、まあ、そんな大きな部屋ではなかったそうなんですけれども、まあ、一人暮らし用の、まあ、ワンルームの部屋というところで、はい、当時、まあ、当然付き合ってましたんでね、花さんと彼氏、はい、しょっちゅう彼氏の部屋に遊びに行っていたそうなんです、で、ある時の週末ですかね、まあ、いつもの通り彼氏の部屋に遊びに行って、はい、でその日は彼氏の家に泊まったそうなんです、はい、で、まあ、夜にその彼氏のベッドで2人で寝てたそうなんですね、はい、でそしたら夜中のそうですね2時ぐらい、2時を過ぎたぐらいにいましたね、なんとなく眠りにつけずにうとうととベッドに花さんいたんですが、はい、上の階から突然カーンカーンカーンっていう、なんかまるでこう金槌で何かを打つような音がし始めたんですよ、はい、結構な音量でそれが上の階から鳴ってるんで、はい、そうなんですよ。で花さんふっと起きて、で寝てる彼氏にちょっとちょっと、はいはい、上の人何してるで、家具でも組み立ててるのかなと思ったらしいんです、最初。まあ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 。でも、それにしても夜中2時ですよ。夜中ですもんね。そんな迷惑な話になるじゃないですか。ね、だから、その彼氏を起こして、はい、ちょっとこれ、苦情言ったら上の人、こんな時間で。だ彼氏が、まあ、眠い目をこすりながらですね、ああ、これね、ここのとこ、毎晩なんだよ。って言うんですよ。おで、毎晩こんなことされて、はい、しんどいでしょって言ってくるし。だから彼氏が、実はね、昨日管理会社に苦情を言ったんだ、はい、でも上の階誰も住んでないって言うんだよね、なるほど、はい、言うんですよ、はい、でそれ聞いた時に花さんちょっと怖くなったんです、はい、上誰も住んでない、めちゃめちゃ怖いですね、でこれどういうこと、これいつからなの、はい、聞いたら彼氏がこれね、まあ、1週間ほど前かなって言った時に、はい、
彼氏があって何か思い出した、うん、そういえばこの後1週間前に俺が友達と心霊スポットに遊び行ってから起きてるって言うんですよね、うん、ほうで詳しく聞いたらその彼氏1週間ほど前に、まあ、仲のいい友達何人かで、はい、とある心霊スポットに行ったそうです、はい、でちょっとその場所は花さん覚えてないって言ってたんですが、はい、で彼氏、まあ、当時ちょっと階段とかオカルトがやっぱちょっとハマってた時期があって、はい、で行ったらしいんですよね、でまあ楽しくっていうのかな、その肝試しをして、帰ってきたらその日から毎晩上でその音が鳴ってるって言うんですよ、はい、だ彼氏がそれに気づいて、えこれもしかして俺がそんな場所行ったからかなのかって言ってね、で彼氏が震え始めたんですよ、はい、怖い、これやっぱマジでやばいやつかみたいな、はいはい、で横で聞いてる花さんもそれ絶対これおかしいよって言って、うん、もう二人してちょっと怖くなって、はい、ちょっとどうするどうする言ってる間も上でカーン、はい、カーンってなってるんですよ、怖いな、なんだろう、でやばいやばいってなってる時に、その時ですよ、枕元から突然ブーブーブーってその携帯のスマホのバイブレーションの音が鳴ったんです、はいはいはい、でビクッとなって、はいはい、見たら彼氏のスマホが突然鳴ってるんですよ、はいはい、で彼氏がそれ拾い上げて見たらですね、スマホ見たら、はい、メールの着信を示す、まあ、その音だったんですよ、はいはい、でもう絶妙なタイミングでそれが鳴ったんで、はい、もう怖いじゃないですか、怖いですね、絶対なるね、でこんな時間に誰っつってなりますよね、だから彼氏がいや分かんないっつって、でちょっとスマホをパッとこうね、はい、ホームボタンを押して見たんです、そしたらホーム画面 の, そのメールのアプリありますよね、はいはいはい、四角いマーク、はい、でそのメールのアプリの、右上に赤い丸があって1って数字、はいはいはい、つまり1件の新着メールがありますというサインが出たんですよ、確かメール来てる、で彼氏メールその、ね、アイコンポンと押して、はい、でメールのアプリ開いたんです、はい、そしたらメールのアプリなんで上からずらっとこうメールが出ますよね、はいはい、ただ新着メールがないんですよ、ずっと既読のメールばかり、おかしいな、うん、メール来たはずなの、はい、でメールのねその結局アプリってその、はい、まあ新しいもの順に上から並んでるじゃないですか、そうですね、そうですね、でも一番上、はい、一番新しいのを見てももうその日の夕方ぐらいなんですよ、はいはいはい、はい、おかしいってもう一回ホームボタンを押して見たんですけど、うん、やっぱりそのメールのアプリのマーク、うん、右上に赤い丸で1っていうのが表示されてる、はいはい、で何これ、うん、っていやおかしい、で彼氏はもう一回メールアプリ開いて、はい、で新着メールがないかなって言って一応こうスクロールをしてね、メールアプリの、はい、探したんですよ、うん、でも横で花さんもそれ見ててもう携帯にもおかしなこと起きてるじゃないですか、はい、そうですね、相変わらず上から音鳴ってて、ね、だんだん怖くなってきて、もうちょっと早くしてって、はいはい、で彼氏 もう震えながらこうバーってこうね、はい、携帯をこうスクロールしてみたら新着メールあったんです、ただメールのこの履歴の一番下に未読のメールが確かにあったんですよ、ただそのメール送信された日時見たら1972年だったんです、なんで当時スマホなんかないじゃないですか、ないですないです、怖っ、なんで1972年の日付のメールが来てるんです、それ怖っ、と思って、はい、で彼氏開いたんですよね、はい、そしたらメール一言だけ死んだって書いてあったんですよね、はあ、でも上から相変わらずカーンカーンとなってて、はあ、もうめちゃくちゃ怖くて、はあ、もうその日は無視もできなかったと、はあ、まあそんな話を聞かせてもらいました、うわ怖っ、なんすかこれ、いやまあこれ連れてきた可能性が高いですよね、高いですし、はい、あのお話はここまでなんですけど、まあ、当然ねこのスマホっていう今、はい、この機会にそういう会が起きるっていう意味では面白いんですけど、はいはいはい、興味深いんですけど、はい、結局これ一体何なのかなっていうのをちょっと想像したんですよ、はい、そしたらその花さんのような金槌で何か打ち付けてるのとかしたと言ってたんですよね、はいはい、で当然上の階誰も住んでない、はいはい、でこれもしかしたらいわゆるこの場所はね違うんですけど牛の国参りというか、はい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 、はい、なんかそういった、はい、そうです、あの金槌で藁に打ち付ける、まあ、呪詛ってありますけど、まあ、本来はそれ神社であるものなんですけど、はい、なんかそれがふーっとイメージとしてこう思い浮かぶらしいんですよ、だからもしかしたら何かこの上の階でかつて住んでた人なのかわかんないですけど、はい、もしかしたらそういうのがあったのか、それかやっぱ彼が
何かを連れて帰ってきたのか。ああ、そうかそうか。たまたま行っただけですもんね、死んですもん。そうなんですよ。はい。っていう。これは考えどころがいっぱいありますね。そうですよね。で、1972っていう数字が何を表しているのかっていうのか。はいはい、72ね。死んだものからの、私はこの年に死んだというメッセージなのか、その、なんだろう、誰かが呪って、その効果が1972年にあったってことを表してるのか。死んだっていうね。そう。だから、いろいろ考えて。何なんですかね。そうですね。死んだってメッセージも、亡くなった人のメッセージとは限らないかなっていう。仮にもし誰かを呪い殺そうとしていたとしたら、その呪い殺そうとしていた相手が、死んだっていうふうにも捉えられる、うん、結果が出たみたいな、うん、死んだ。新日本プロレスの、まあ、当時営業だった人の話なんです、はいはい、これは、はいはいはい、まあ夏頃8月の終わり頃ですかね、はい、まあ、9月にあの関西のある地域で、はい、あの興行やるんで、はい、まあ、8月の後半ぐらいですね、はい、まあ、あの関西のある町に行って、はい、ちょうどできたばかりのいいホテルがあったそうなので、そこにあのチェックインしたらしいです。でまあ8月の終わりって言ったら暑いじゃないですか。で部屋に入ったらもう部屋も暑いし、でも服をすぐあの楽な顔スーツで行きますからね、営業ですから肌着とまあパンツ一丁みたいな感じじゃないですかね。それでまあ部屋も空調つけて、机の上でちょっと雑用というか、ちょっとまあいろんな工業の計算とかそういうのやってたようなんですよ。はい、はい、でだんだんその部屋のクーラーが効いてきて気持ちよくなってきた、ちょうどその頃、はい、扉がギュッて開いてガタンと落として、はい、ん?と思ってパッと見たら、はい、なんかその暗いかし女性が一人立ったらしいんですよ。で服装を見るとおそらくまあホテルマンというかホテルのまあ案内係の人が来たみたいな感じで、でもいきなりノックもせずにいきなりギーって音がして見たらいらっしゃったので、ちょっと腹が立った、腹が立ちながらも何ですかって聞いたそうです。そしたら何も返事がない。でどうしました、何も呼んでないですよっていう形で、やっぱりちょっとイラッというかね、ちょっとそういう感じで言って何も言ってこないんで、さすがにちょっとまずいなと思って、まあ、出てってもらおうと思って、はい、いやで自分の格好もね、あのやっぱり肌ね、あのパンツ一丁と肌着ですから、はい、それでじゃあもう出てってもらおうと思って、ただ手出すわけいかないんで、扉を開けて出てってください、もう何もね用事ないんだから出てってくださいって言った時に、はい、空調がって一言言われたらしいですよ。空調が、はい、はいはい、でも空調はちゃんと効いて、だんだん涼しくなってきてちょうどいい感じで、いやもう空調はちゃんと効きますからって言って、まあ、手出さずに扉開けて出したらしいです。はいはいはい、はい、それでまあ本人テーブルに戻ってまた雑やったんですけど、やっぱりなんか気になるんですよ、はい、そしてでも気になったのもありますし、ちょっとあのまあ腹が立ったというか、このホテルどういうこっちゃみたいな感じで電話したらそうです、はいはい、あのフロントに、それで今あのこういうホテルのまあフロントマンとか女性がはいはいね、いきなり入ってこられて、え何も言わず入ってこられて空調がって言われたんで、言われてまああの追い返したんですけど、何ですかあの人は、そしたらホテルのフロントマンの方も、ああそうですか、あまりそのどうもすいませんとかそういう感じの態度だと、あそうそうですかみたいな感じで、なんかそのこの辺にこもったような感じで、はい、でなんかその言ってくると、はい、でも、まあ、そういうのは勘弁してくださいみたいな形で言って、まあ、電話を切ったんですね、はい、で翌日あの、まあ、仕事に出られる時に市販人さん来られて、はい、昨夜は大変どうもすいませんでしたと、ね、なんかいろいろご迷惑かけたよね、でこれこれこういうことがあったっても、あそうですか、なんか口ごもった感じで、はい、なんかちょっとなんていうんですかね、実はとかそう言わないですけど、まあ分かりつまーって感じで言ってるんで、はい、もしよろしければ部屋をあの変わりますかって言って、はい、まあ結局それ帰ってもらうように形にして、はい、仕事行かれたんです、はいはい、それで
まあ昼間仕事して夜帰ってきて、でホテルの近くに、まあ興行ですからチケット買ってくださるその、はい、まあバーかな、そこの飲み屋行ってですね、そこで行ったら、まあそこでちょっとそのホテルの話をしたそうなんですよ。はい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 、そしたらそこのバーの人が、いや、あのホテルのあったところはあんまりいいとこじゃない、はい、まあ墓地だったのか、なんかその墓地の跡地だったとか、なんかそんなようなこと言って、はい、と思ったんですよ、はいはい、でもって感じで言ったんですけど、そしたらその店長さんは、はい、いや、墓地とかそういうのは嘘ですけど、はい、ただあの土地だけあった土地はあんまりいいとこじゃないんでってことで、はい、はい、それでだからやっぱりフロントマンのその言い方とか絶対何か隠してる的な、はい、そういうありながらも、まあ結局部屋を変えて、まあそのままスケジュール終わったらしいんですけどね。だからはっきり分からんよ、すごいモヤモヤしちゃう。ただ絶対そのね、部屋に入ってきた女性の服装と、はい、ホテルマンとか試合員の人の服装が違うらしいんですよ。全然違う。そうなんですね、はいはい、それが違うので、確かにそれは気がついたらそうです、はいはい、だから一体あれは何だったのか、はい、なるほどね。だいたい謝りますもんね、そういう。そうなんですよ、謝ってこちらの不手際ですね、申し訳ございませんってフロントも言うはずです。そうなんですよ、あの担当の者に言ってきますというそれがもうないんですよ。ただ、あ、そうですかって形で言うのみで、いや自分たちには落ち度はないんだけど、あ、また出たかって、はい、でもそれは言えない、ね、言えないし、またかみたいなリアクションだったんですよね、はい、多分ね。なんか僕もいろいろ聞いたお話で、はい、その神戸の方の、あの有名なホテルで、はい、そういう霊現象が起きるみたいな話を聞いたことがあったんですけど、そのホテル名とかって中田さん、これは分からない感じですか？分かりますけどね。そうなんですよ。じゃあこれ収録終わった後にちょっと聞かせていただきましょう。リンゴやったらすごいよね。そう、俺がね、あの、お話聞いてたところと、もしかして俺一緒なんじゃないかなって。本当ですか？はい。ちょっと後で答えさせて。分かりました。ごめんなさい、見てるとごめんなさいね。させてもらえたらと思うんですけど。で、あの、やっぱり僕らね、その、はい、単純にプロレスファンなんで、はい、その昔から新日本の道場は幽霊多いみたいな話、 あくまで噂ベースで聞いてて、でこの新日本に関係されたレスラーの方が来るたび聞いてるんですけど、なんかそういうのってありました？長瀬さん、僕ですか？長瀬さんがその道場いた時とかに。いや、92年に入寮して、97年の2月まで住んでました。はい、なるほど。だから5年近く住んでる。若手、あの海外遠征行くのが遅くて、はい、長津そうでしたっけ？同世代の中西学さんが95年、はい、まあ入ったのは92年で、はい、95年にアメリカ WCW に行ってますよね、はいはい、中西さん、はい、黒沢で、はい、黒沢よく覚えてました黒沢、はい、はい、それで、石澤選手も、はい、あれ確か96年ヤングライオン杯優勝して、ヨーロ、あ、大吾さんとこ行ったり、はいはいはい、カナダ行ったり、はい、ドイツに行ったりして、はいはいはい、で、まあ、一時戻ったりしながら行ったり来たりして、ブラジルも格闘技修行に行ったりしてたらしいです。僕は97年の2月に、まあ、中西学さんの後を受け、はい、後で WCW に行ってるんです。はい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 、はい、その5年間の時の過ごした中で何か不思議だな、あ、ありましたよ、ありましたね。確かあれはね、1月の東京ドームが終わって、はい、1月の後半からまあ新しいシリーズが始まる間の、はい、まあ、冬休み期間ですね、はい、大体その1月の最初に大田区の体育館でやるんですよね、ドームの次、ドームの次とか、そう、秋頃、そういう時代でしたね、当時。はい、で、千田光雄さんがいつも来てたんですよね、その時。千田さんよくリングで那覇ってやってました。やってましたよね。僕それシュープロで見てて覚えてるんで。はい、よく来てた。はい、よく来てました。そう、千田さんがよく出ありましたよ。よくご存知。いや、はい、ずっと週刊ゴングとシュープロ両方ずっと出てたんです。うちの当時スポンサーやった方のと仲良く交流されてたので。そうなんですね。お世話になったかもしれない。なるほど、そうですね。それでまあその期間、冬休み期間ですね。で、同情生ってその、はい、当番でこの期間とこの期間は誰だかちゃんこ番で、この期間は誰々っていう分けられてる時に、はいはい、たまたま新日本同時、僕がちゃんこ番やったの時期に、はいはい、大谷慎二郎選手と
あと安田忠夫さんもいたんですね。はい、それで、ある時ですね、まあ、あの時ちゃんこまん誰だったの、俺じゃなくて大谷選手だったんですね。はい、まあ、安田さんは実家が、家が実家が東京なんで、はい、多分道場寝泊まして遊び行ったりしてたんで、ああ、そうなんですね、ギャンブルかなんか分かんないですけど、いやいやいや、安田さんっぽいな。で僕もまああんまりもう実家が千葉ですから、はい、休みであんま一回帰った後から、うん、なんかそんなにしょっちゅうは帰ってなかったので、まあちゃんこまんの時期に、はい、まあ、夜になってちょっと飲み行っちゃったんですよ。はいはいはい、で結構遅くまで飲んでまして、はい、だちゃんこまんが大谷か、大谷安田が道場にいる感じですね。はい、はいはい、それでまあ飲んで3時頃まで飲んで、はい、でお開きにして、はい、道場にまあタクシー捕まえて帰ってきたのが、はい、確か3時半頃ですね。はい、で2人がいるのは知ってたので、はいはい、一応まあ入って、まあ、シャワーは浴びなかったですけど、服脱いで着替えて、はい、トイレ行ってでトントンってやって開けたらもう2人真っ暗して寝てたんですよ。はいはいはい、あ、そりゃそうだよね、3時半ですから。3時半、ね、まあ多分さっきまでテレビかなんかつけて起きてたんじゃないかって感じで寝てたんで、はい、で僕ももうトイレ行って、まあ、着替えはしたか着替えて部屋に帰ってベッドに入って、ただすぐ寝ないでテレビをつけて、はい、ちょっと見てたんですね、ベッドのところで。はいはい、そしたらですね、扉が開いて足音がゲーなんか聞こえてきたんですよ。 あれ起きたのかなって、あんだけ真っ暗して寝てたのに、うん、あれ起きたんだと思って、でなんかミシミシって結構ね、はい、そのミシミシも軽くないです、重いんですよ。あ、重いし、ね、これは多分大谷じゃなくて安田さんかなと思って、はいはいはい、体重の感じも、はい、でなんかミシミシって一回下に降りてって、はい、でまたトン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 って上に上がるミシミシって感じで、はい、でトイレ行ったのかな、それでまたあの部屋に入って、はいはい、扉閉めたんですよ。はい、でその体重が床にかかる感じが、あれは絶対100キロ以上、はい、ってことは安田忠夫さんだなと思ったんですけど、僕の部屋に顔出さない。はい、なんだよ帰ってきてさっき寝てたくせにね、もうまだかね、顔出せばいいのになと思いながら、僕はそのまま寝てしまったんですね。はいはい、で次の日、まあ、起きて、はい、でおはようっつって、ゆうべ3時半ごろ帰ってきて部屋開けて見たら寝てたんだけど、その後すぐ起きてトイレ行った、トイレ下行ったりトイレ行ったらしようさ、はい、嘘だよ全然そんなことない、逆にあんたお前3時ごろ帰ってたんじゃない、はい、いや俺3時半ですから帰ってた、はい、3時ごろ帰ってたでしょ、で廊下でね、なんかスリッパでドンドンって音があってトイレ行って、で普通あ永田帰ってきた、はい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 、で普通向こうは向こうで、はい、なんか覗くようになって、はい、なんだ覗かねえのか冷てえやつだなと思ったって、はい、双方で思ってたわけですね、はい、時間差で、いや僕3時頃3時に確かあの飲み屋からタクシー捕まえて来たんですよ、はい、3時半ですね、大体着いたのが、はい、着いたのが3時半なので、はい、その3僕が着いた3時半より30分前の3時に足音を向こうは聞いてたんですよ、それでまあそのまま寝ちゃったらしいんです。じゃああの足音って一体何だったのかな。あ、そうですよね、不思議。よくだから足あのね足音を聞くって話は聞くんですよ、はい、新日本プロレスの道場で、はいはい、でそれもリアルだったんで、はい、そのミシミシっていう重みが、はい、あれ絶対100キロ以上あるってなんかその感覚がすごい覚えてるんです、ね、レスラーなんですかね、100キロ超えてるから。なんでしょうね、多分そうです。やっぱ諸先輩方もそういうの感じられているっていうので、やっぱあの場所は、はい、出たんでしょうね、すごい、すごい貴重な、そうね、だ今はもうだいぶ、はい、もう10年ぐらい前にビフォーアフターで直して、そうですよね、今その話聞かないですね、はい、うん、はい、変わったら、だから昔のその古い時代にはやっぱりいろんな話があって、女の子のハーフの女の子の霊が出るとか、はいはいはい、そういう話も、それは僕聞いてるだけなんで、はい、実際経験はしてないんですけど、はい、なるほど、はい、いっぱいありますね。道場だと僕それだけですね。ああ、そうなんですね。
なんかあのね、ミノルさんが言ってたあの道場で2階にね、うん、足音がしてっていうのとなんかリンクしたんですよ今。おっしゃってましたね、鈴木選手が。やべえ、預かってた。で、後々見に行ったら、うん、ドアが全部開いてたっていう。開いてたっていう、はい。で、武藤さんは一緒に来てくれなかったって言ってましたね。怖がって。あ、下、下がに。はい、下にいたのに、はい、武藤さんは来てくれなかったって言ってました。まあ、武藤さん、行くのめんどくさかった。あの人、いいよ、膝行ってんだから。いいよ、お前行ってこいよ、みたいな感じだったんじゃないですか、武藤さん。長尾さん、はい、これ、あの、ライオンマークが、はいはい、ね、ガンと出てますけど。これ、ロッティ珍しいんですよ。そうなんですよ。ね、僕、ちょっと気づいたんですけど、はい、これ、ニューエラとコラボですね。へ、はい、これ、いただいて。あ、そうなんですね。はい、ちょっと、まあ、新日本プロレスの人間ですから、はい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 、いやこれちょうど今日は、今日はね、ちょうどいい感じで切れたので気候的にもすごく良かったりとか、はいはい、気候的にも、はい、かっこいいですね。めちゃくちゃかっこいいですね。あ、そうですか。そう言っていただけると嬉しいですか。あ、キングオブスポーツ、スポーツですよ、これはね。こっちはなんだ、がっしりされてるからロンティー似合いますね。あ、そうですか、はい、ありがとうございます。ただね、はい、白でしょ、はい、これよくね、はい、どうしちゃうの。呼ばれたんですか。いやいや、気をつけましょう、気をつけましょうね。まあまあありますよね、ちょっとね、なんかカレーうどんとか ね食べたりするとね、そうそうそう、ついたりしますから。 それのとんかつソースが、ソース類大体つけてるじゃないですか、なぜか。多分つけすぎなんじゃないですか。もうちょっと少なめで。だからもっと顔出せばいいじゃないですか。いや、それはつきます。いや、それ垂れるわ。誰がついたもこう持ってきた。自爆行為じゃないですか、もうこれは。いや、でもね、素敵なシャツの、はい、ね、そうですよね。で、あの、長尾さん、もう一つ、こういう話持っていっていただいてるってことなんですけど。すごい豊富に。はい。それはどんなタイプのお話なんでしょう。まあ、タイプっていうとどうなのかな。はい。ちょっとまあ、人が亡くなってしまって、そういうちょっと事件性の、はい、がある、ありますかね。あの、まあ知り合いから、はい、聞いた話なんですけど、はい、まあ知り合いの家の近くに、まあ、いろいろ建物あった時、あったんですけど、はい、その1階になんか居酒屋さんっていうか小料理屋ができたらしいんですよ。なるほど。はい。で、そこの小さいっていうちょっと小さめな小料理屋に、まあ、おかみさんが一人で始めたらしいですね。で、そのおかみさんはどうやらその2階の部屋にあの住まわれて、で、まあ、お客さんが新規開店でやって始めたらしいんですよ。で、まあ、噂で、まあ、おかみさんと、まあ、息子さんなのかな、一人息子なのか、その方が2階にね、まあ住んで、まあ一緒に生活してるって話だったんですが、はい、まあそれでまあ商売もなかなかうまくいってるとか、お客さんもいるようになって、まあそういう光景を見るようになった時に、ある時店が閉まっちゃった、はい、で、おかみさんが亡くなってしまった、やっぱ体壊してかと思ったんですけど、どうやらで2階に一緒に住んでた息子さんは引きこもりだったらしいです。ええ、でどういうわけかは分からないですけど、まあ、事件的になってしまって、はい、どうやら風の噂で、はい、その引きこもりの、一人息子が、はい、おかみさん殺しちゃったらしいんですよ、ええ、でそういう噂が、まあ、お店閉まってたで、はい、たで、まあ、でも閉まっちゃったから、まあ、電気はつかない中で、ある時、まあ、その知り合いが友達と、いや、あそこはそういう形で、まあ、おかみさんが亡くなっちゃって、うん、で一人息子がやったっていう話が回ってるんだよって言って、うん、はい、うわ怖いな、ちょっと見に行ってみようかと3人ぐらいで行って、はい、子供の時で、まあ、お店のところ行って、でお店は当然あの電気消えてますよね、うん、電気が消えて扉も閉まってるし、で2階に住んでるところが部屋 見ると、はい、まあサッシがあって、その奥に障子があったんですね、で1箇所だけ障子のところがあの破れてたらしい、斜めにバッと入って、はいはい、破れて、ああ誰で、それを見ながら猫、ね、3人で、あれは多分あのね、上で神さんが殺されちゃった時になんかつ、ね、破れたんじゃないかみたいな感じで、ああ大変だなと思いながら、そこの見たら中から
両目がキョロキョロしてガッと見られたらしい、見られたらしい、ほう、それを3人とも見てしまったんですよ、3人とも見てるんですね、はい、で怖いじゃないですか、うわーって、もう3人バラバラ自分たちの家帰って、あそこの部屋で俺ら見られた、だからあそこに犯人がいるはずだ、まだあそこにいるよと、っていう話で、結局夜あれしても結局捜査もできないし、夜だ、うん、遅かったので、うん、で翌日警察がいろいろ行って見た、あの色調べたんですけど何もいなかったって、うん、あ、そうなんですね。山口さん、魔法使いっているんですよ。そう話してくださったのは当時20代だったかけるさんっていう男性の方なんです。でこの方は、まあ、自称役者の卵なんですけど、まあ、売れない役者の卵で、生活はもう物流のアルバイトかなんかをしながら稼いでいて、たまに演劇をするっていう人なんですけれども、でこの人、まあ、アルバイトで勤めていたら少し前から営業に取引先の女の子がよく来るんですね。でかけるさんが休憩中に、まあ、外でタバコ吸ってると、この女の子っていうのが現れて、すいません、私と付き合ってくださいって急に言われたんですよ。えって言ったら、まあ来てるの知ってますけど話したことなんかないんですよ。そしたらその女の子が、あなたは私の運命の人ですからって言うんですよ。どういうことと思ってると、その女性が言うには、どうやら若い頃20代の前半に南米の方をこうぐるっと、女一人なんですけどバックパッカーで回ったらしいんですね。で回ってる間に呪術師と知り合いになって、でその女呪術師が、あなた才能があるからって言って、そこで半年間ぐらい修行したっていうんです。だから私ちょっと簡単な魔法なら使えるんですよっていう。でまあそのまま弟子になれって言われたんですが、まあ、家族の都合があったので日本に帰らなきゃいけなくなって、才能があるのにもったいないな、じゃあまあ最後にこれを選別に持っていけって渡されたのが、まあ、これぐらいの木の板だったらしいんです。でその木の板を枕の下に入れて眠って、そうするとまあ夢にいろんな人が出てきますが、夢の中で出てきた、まあ、運命の人に出会うと、その男を夢に見たら翌朝枕の下で板が真っ二つに割れてるっていうんですね。であなたのことを見かけて何度か夢に出てきて、でこの板が半分に割れたからあなたは私の運命の人です、ね、でまあその女性涼子さんっていうんですけれども、その涼子さんに言われて、でこの涼子さんはなかなか可愛らしい人で、まあ、年も近いわけですね、かけるさんと。それ自体は嫌な気持ちではないですけど、まあ、告白のされ方が変じゃないですか。そうですね、ちょっとだいぶ。で、運命の人ってなったら、私、その魔法使いだから、あなたのこと結構何でも分かんのよって言うんですね。で、例えば、あなた、例えば買う、コンビニで買うんだったら、もう7チキ、L チキ、ファミチキだったら、ファミチキ派よねとか、ハンバーグを買うのファミレスで食べるんだったら、デニーズよねとか、こうやって自分の好きなものを当ててくるんです、その細かいので。これが偶然じゃなくて何個も当てるんで、確かに本当かなって気になって。だから私、あなたの好きなものも当てれるから、どう ?3 ヶ月お試しで付き合ってみないっていうことなんです。だから、可愛い子だし、ちょっと面白いし、しかもまあ、彼、当時恋人もいなくて、はいはい、まあ言ってみれば貧乏な役者の卵なんてもうなかなか彼女もできないわけで、ね、まあ、こんなこと言われるのもまあ話のネタになるかなと思って、はいはい、まあ、気が合わなきゃ3ヶ月で別れればいいんだと思って付き合おうって引き受けたんですよ、はいはい、じゃあまあ初デートどこに行こうってすぐにね約束したがるんで、はい、いや俺の好きなとこ知ってんでしょと、ああ、まあ、俺の好きなとこ連れてってくれよって言ったら、そしたら某島内のねある水族館で、はい、どこどこ水族館に行こうって言われたら、はい、もう彼大好きでよく行くんですよ、うん、お知ってるんだってなって、はい、で実際デートに行ってみたら、はい、彼が好きな魚とか、はい、あるいは水槽とか、はい、全部知ってるんですね、はい、で、これここの水槽好きでしょゆっくり見ていいわよとか言われるんですよ、はい、すごいな、何でも分かるなこいつ、うんうん、魔法使いだ本当にと思って驚いてたんですね、で終わって焼き鳥屋で食べるってなったら、今度まあそこも彼が大好きな焼き鳥屋をちゃんと知ってて連れてってくれるんですよ、うんうん、知ってるでしょ、これが最初びっくりして、一月ぐらいまあそうやって彼女と週に 1,2 回デートするんですけど、実はねだんだん楽しくなくなってきたんです、うん、というのも当てるのはびっくりしますよ、びっくりするんですけど、
やっぱりそれだけなんですよね、慣れちゃうと。だから水族館に例えば行ってもこの水槽見ていいわよって言っても、うん、彼女が好きで一緒に見るわけじゃないんですよ、うん、彼が見てる間横でこう携帯かなんかいじって退屈そうにしてるし、ご飯なんか行ってもじゃあ食べるのかと思ったら食べないわけですよ。もう彼の大好きなぼんじりとか頼んでも多分美味しいよって言ってもぼんじりとか食べもう食べない食べないってもうね、一緒に共有したいですよね。そうなんですよ。だそれができないので、うん、なんか驚きが減ってくると、うん、当たり前になるとつまんなくなって、うん、これずっとこれやるのかなって、まあ一月ちょっとで思っちゃったんですね。そんな頃にちょうど彼は自宅の近くで結構飲みに行くんですけど、はい、飲みに行ったバーでたまたま最近ここに飲みに来たっていう女の人と知り合って、はい、これがねすごく気があって盛り上がって、はいはい、でかけるさん一人暮らしなんでそのまま盛り上がって、まあ、お持ち帰りしちゃったんですよ、はい、その晩。なるほど。で目が覚めて朝になってその彼女に、うん、あなたとは気が合ったし、うん、楽しいからまた会いたいと、はいはい、あのただあなた付き合ってる恋人いるのって言われたんで、はいはい、かけるさんもこの子ですごくいいなと思ったんですね、はい、あだからいないって言ったんですね。いないって言った後、まあでもどうせお試しで付き合ってるからすぐ別れればいいやと思って。まあまあまあね。だからでも、その涼子さんの方には、全然いつ今度会えるって言っても、もう連絡も放っておいて、で、彼女とばっかり半月ぐらいデートしてたんですよ。で、涼子さんがある時電話をしてきて、あなた浮気してるでしょ。他に女いるでしょって言われたわけですね。おやっぱり分かるんだと思ったけど、ね、そうですよね。でも彼はそれを電話でそうだよと、実は好きな子できたよ、はい、だ悪いけどもう君とはやっぱり合わないから別れさせてくれって言ったんですね、うん、ところが涼子さんはそれはダメだって3ヶ月お試しなんだからその3ヶ月の間はずっと私と付き合ってくれなきゃダメでしょ、その間に付き合ったらそれ浮気よ、うん、で浮気はしないで、だからまずその人と別れてください、はあ、3ヶ月は私と付き合ってくださいって言われるんですよ、はあ、でもそんなこと言ったって3ヶ月経ったらどうせ別れるから、そうですよね、好きな人できたんだから、はあ、意外とそういうもんだろうと別れるよでも知らないよって言って、はあ、電話を切ろうとしたら彼女に、はい、あなたそんなことしてると後悔することになるわよって言われたんですね。家の言い方が嫌ですよね。嫌な女だと思って電話を切って、はい、そしたらまた LINE にいっぱい何十件も後悔することになるよ、後悔することになるよ、後悔することになるっていっぱい来るんですね。これはやれ、こんな女と付き合うの本当に嫌だと思って、まあそれで付き合うのやめて、で翌日ですね、もうあの子とはもう別れたから、もう今度から今好きなこの子と付き合おうと思って、で、まあ、近所なんで、いつも待ち合わせてる喫茶店があって、で彼女がいつもいる窓際の席があるんですね。で待ち合わせ場所に行ったら、そこにその新しい恋人じゃなくて涼子さんが座ってるんですよ。で涼子さんが笑いながらで手を振ってるんですね。なんでそのままもう近づいていって、でもかけるさん頭に血が上っちゃって、うん、腹が立つんで、はい、もうここ胸ぐらを掴んじゃって、はい、お前何しに来たんだって言って、はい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 、他に好きな女いるって言ってるだろって首を掴んで、うん、私は付き合わないんだって言ったら、そしたらこう襟首を掴んだ女が、一体何すんのやめてよって言って、えっと思って顔を見直したら、それ涼子さんじゃなくて回し合わせてた相手のその新しい好きになった女の子、その子の首を掴んで言っちゃってるんですね。でその子が、何よこんなことしなくたって、新しく好きになった女ってその女って言われたんで、ふっと斜め後ろを見たら自分のすぐ後ろに涼子さんが笑いながら立ってる。それでもうなんてひどいことすんのと、うん、もちろんあんたなんかとはこっちが願い下げようって感じで彼女は帰っちゃって、はいはい、もう彼は呆然としてる、呆然するし、彼の、まあ、本当にこの肩に手を乗せる感じで、はい、こうやって耳元で、だから言ったでしょ後悔することになるよって言われて、でまあいいから座りなさいって席で言われたら、もう彼も震え上がっちゃってそのまま席に座って、さあじゃあデートの続きは私としましょうって言われて、でもそのままもうやるわけですよ。まあめちゃくちゃ怖いわけですね。結局もう彼女に何をしてもお見通しだと思うと、なんか今度は急に怖くなってしまって、そのまま付き合い続けて、まあ3ヶ月もうすぐ経つわけですよ。ただどうしようこれ、別れよって言って本当に彼女別れてくれんのかな、魔法使いだしなと思ってるわけですよ。でなんとかね、彼も彼女のこと好きになりたくて、うん、好きになれたら楽ですからその方が。まあまあね、やっぱり怖いもんな。だって普通に考えて、思い出の写真を
みんなから、こう、二人あんなとこ行ったなとか、見て、こう、良さをね、あの時彼女は俺のこと分かってくれたのが良さを知ろうと思って、見るんですね。で、携帯でも他に撮ってる写真もありますから、顔認証の機能がありますよね。で、彼女の顔認証を押したんですよ。で、一緒に行ったところ、こう、結構写真撮ってるんで見るんですが、見ながら途中で、あれ?と思ったんですね。めくっていくと、彼女と初めてデートしたらまだ3ヶ月も経ってないはずなのに、半年前、1年前、2年前ぐらいの写真まで出てくるんですね。おかしいと思って見るんですが、それ顔認証で出てるんですけど、彼が友達と水族館に行った時とかに彼女が後ろに写ってるんですよ。そういう写真が何枚も出てくる。そこで気づいたんですね。自分が好きな場所、好きなもの、いろんなもの知ってるのって魔法でも何でもない。この2年間ずっと彼女にストーカーされてたんだってことに気がついたんですよ。それで彼女に電話したら、あっさり認めて、涼子さんそうよ、あなたのことストーカーしたの、でもあの魔法が使えるっていうのは本当だし、運命の人っていうのも本当よ、初めて営業先に行ってあなたを見たら夢に何回か出てきて板が割れたから運命したと思ったと、でも私だって初めて何にも知らない人と付き合えないから、だからあなたのことを2年間観察したのよと、それで運命の人だと思ったからこうやってあなたに付き合いましょうって言ってるのよ、そう言われて、で結局話を終えるんで、かけるさんが、私どうなったんですかって言ったら、気になる、そりゃ3ヶ月経っても結局は別れるって言えませんでしたよ、だって魔法使いのストーカーですよって言われて、それで私はもううわーっと思ったんですけど、まあ、この話が面白かったんで、ぜひその涼子さんに会いたいってお願いしたんですね。ところが、いや会わない方がいいって言って、会わせてくれないんですね。はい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 、で私は残念だったんですけど、でまあもちろん取材ってそういうもんだなと思いつつも、一応ですね、人づてに紹介された方だったんで、その人づての方をたどって、なんとかその恋人の涼子さんっていう人に取材できないかと思って頑張ったんですよ。そしたら涼子さんにはたどり着かなかったんですけど、涼子さんの元職場の先輩っていう人までたどり着いたんですね。なるほど、そうなんですね。そこそこ近いですよ。で、そこに電話を、取材を OK だったんで電話をしたんです。で電話をかけたら、まあ、その先輩が出て、で私がまあ実は簡単に経緯は説明しますけど、まあ、ちょっと信じがたい話でしょうけど、昔後輩だった涼子さんというのがまあこういう魔法使いだっていう話で、いうの聞きましてと言って、まあ、涼子さんの話を聞ければぜひって言ったら、その人、あなたの言った話9割方全部本当ですよって言うんです、ね、ただ一個だけ大きく違ってるところがある、この話男と女が逆ですって言われたんです。えって言ったら、だからストーカーされて困ってるのが涼子さん、魔法使いのストーカーはかけるさんの方ですよって言われたんですよね。怖っ。例えば先輩に聞いた、そこから聞いた話は、先輩はやっぱり後輩の涼子さんが結構可愛い子だったんで、はいはい、まあ、密かにちょっと、いいなと思っていて、まあ、口説いたりはする機会なかったんですが、涼子さんがその、恋人のストーカーまがいの恋人に悩んでるって話を聞いたんです。で、そういう、今まであったようないきさつを聞かされたん で、 で、もちろん格好もつけたいですし、そんな魔法使いなんているわけがないと思いますから、絶対にその男は嘘ついてるし、おかしいと。俺が直接会って話もしてやるし、なんだったら警察にもちゃんと相談も付き合ってあげるから。だから俺に任せとけ、安心しろって言ったんです。で、まぁ、ちょっと格好つけてね、いい気分になって、翌朝出社するとき、いつもの、まぁ、出社、駅までの道を歩いていたら、気がついたら、病院のベッドの上で大怪我してたんですね。で、自分自身は、ただ普通に、青信号を渡ったつもりなんですけど、周りの人が言うには、車がバンバン行き交う、もう、4車線ぐらいある国道を、ま、赤信号のところ一人でスタスタスタって歩いて、そのままバーンと車に跳ねられて、もう全治2ヶ月以上の大怪我になる。で、あとで携帯電話を見たら、まあ、いろんな人から心配の電話が入ってるんですが、一件知らない番号からあって、留守電を聞くと、男の声で、ほらね、後悔することになりますよ。後悔することになりますよ。後悔することになりますよ。ってずっと吹き込んであったんで、あ、ダメだ。俺このままもし余計なことしたら次はもう命が助からないと思ったんで、そのままもう涼子さんと一緒の職場も、もう怪我をしたのを理由に辞めて、もう今では違う仕事をして二度と彼女とは連絡を取ってない。だから私も彼女の連絡先知らないし、山吉さんには紹介できないと思います。それに山吉さんも涼子さんのこと見つけない方がいいですよ。もし見つけたら
後悔することになりますよ、そう言われたという話です。どうもありがとうございました。やだー、こらー。ちょっとまあいろんなある中で、はい、相手話すってちょっとその自分自身がまあ体験って言うとあれですけど、はい、まあ、関わってただ聞いただけじゃない、まあ、その思い出深いものがあるっていうか、うん、はい、そういうのをちょっと話させてもらおうかなと思うんですけども、はい、でもね、あれは忘れもしない2019年の10月の話なんですけど、はい、でちょうど私仕事が終わって非常に疲れてたんで、まあ、とある、まあ、少し大きな駅でホームでですね、まあ、ぼーっと立ってたんです。でしばらくして電車来たんですけど、まあ、そのすごく、ね、混んでる、はい、早い電車って、はいはい、止まんない電車って混んでるじゃないですか、終電間際だって。俺も嫌だったんで、まあ、見送ったんですよ、はい、もうちょっとあの空いてる電車に乗ろうと思って、なるほど、はい、でそれ見送りながらぼーっとまたホームに立って疲れてたんで、そのままもう携帯見ないでずっとこう立ってたんです、はい、そしたらその様子が良くなかったのか、当然知らない男が私の横に来てこうやってですね、左側から、はい、お兄さん、あの女やばいよねって言って、向かい側のホーム、対向のところのホームの下に隙間ありますよね、その隙間を指さして、はい、あの女やばいよねって言うんです。で私何も見えないので目を凝らすけど、え、女なんていませんよって言ったら、急に男がつまんなそうな顔になって、なんだよ見えそうな顔して立ってるから見えんのかと思ってよ、チッって舌打ちしてそのままパッといなくなっちゃったんですよ、はいはい、私なんて失礼なやつですよ、何なんだと思ったんですが、はい、そこでカチッと、あ、怪談師の脳になって、はい、待ってって動いてたわけですよ待ってって言って、それで、ね、の踊り場みたいなの捕まえて、はいはい、あの、いや怪談師のね、はい、名刺を出して、いや、あの、っていうものなんですけど、はい、ってやったら、はい、まあ自分でそんな話をしたくせにもうめちゃくちゃいぶかしむんですよ怪談師みたいなそいつがやってることのがよっぽどですね。でも私は、まあ、そこででも謝礼をお話しいただけたら、はい、お叱りしますって言ったら、はいはい、ね、言い方悪いですけどね、そういうねタイプのね、まあ、ね、謝礼が効きそうな顔つきをしてるやつっていうのがいるんですよ、はいはい、こいつはね銭の顔やと思ったんで、あの謝礼の話をしたらもう秒で食いついてきて、もらえんのって言って、で、まあ、お名前はちょっと聞いてないんで、はい、仮に名前は日野さんとしておきます、便宜上、はい、あの皆さんに聞きやすいように、はい、でこの日野さんっていう方に聞いたら、なんとこの駅のホームで女が見えるとかそういうことじゃなくて、自分があちこちの駅普段電車利用しますよね、いろんな駅のホームの下の隙間に女の姿が見えて、その女の姿って自分の死んだ奥さんだって言うんですよ、これがいろんな駅で見える、はいはいはい、できっかけはもうはっきりしてるんですけれども、まず3年前に奥様が亡くなってるんですよね、はいはい、でこの方はまあ20代なんですけれども、はい、お若くて、で若いうちに結婚して大好きだった奥さんなんですけど、はい、早死にしてしまって、はい、もうそれがものすごくショックで、はい、結局仕事も手につかなくなって、はい、お酒に溺れて、はい、で鬱になって、もうそのまま転げ落ちるように職場もダメになって仕事を辞めて、はい、もうただひたすら貯金を食いつぶして飲んだくれるだけの生活になって、はい、ある晩もお酒を飲んで、まあ電車に乗って帰ろうとするんですけども、うん、駅のホームに立っていて、で向かい側の方のホームあっち側も電車が終わってるんですね、はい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 、遅い時間なんで、はいはい、こっちだけはまだ電車が来る、はい、人気の少ないところで立ってぼーっとしてたら、もう誰もいないはずの終わってるホームの下に女が座っていて、その隙間から手招きをこうやってしてるんですよ、はい、よく見たらそれ亡くなった自分の妻なんですよ。あ、彼女が呼んでると思って、うんうん、でそのまま酔った勢いでも誘われるにフラフラっと行ったらホームからドーンとうつ伏せに落ちちゃったんですよ、はい、落ちたらもう線路に体を打って、はい、痛くて動けない、しばらくするともうすぐあ電車来ちゃうって分かるんですよ、はい、このままいたら自分はもう多分助からないだろうなと思うんですけど、はいはい、ずっとそのホームの下の向こうで手招きしてる妻の姿を見た時に、はい、ああもう彼女が俺のことを呼びに来てくれたんだなと、はい、迎えに来てくれたんだ、もう一緒に行こうと思っちゃったんですね。で諦めていたら、はい、お前何してるんだって言って自分と一緒にいたホームの人たちが助けてくれて、はい、まあ、向こう側のもう電車来ない線路に引きずって行ってくれて、本当に九死に一生を得たみたいなことになったんですよ。でそしたら彼もやっぱりその体験が自分の中でやっぱ命の大事さっていうか生きることを蘇らせて、はい、あ、やっぱり人生諦めちゃダメなんだと思って、はい、もう奥さんの仏壇にもごめんよまだお前のとこには行けないよ、うん、俺はもう頑張って生きるよ、
応援してねって手を合わせて就活もすることにして、でまたまあスーツなんか着てですね、就職活動のために街に出るために電車に乗る、はい、ところが電車に乗って最寄り駅のホームで見た時に人たくさんいるんですよ。この間みたいに夜じゃない昼間です、はい、だけど向かい側のホームの下に女がまたうずくまってるのが見えるんです、遠目でも、はい、でそれが自分の妻なのが分かるんですね、うんうん、でそれがこう手招きしてるのが見えるんですよ、はい、やっぱりゾッとしたんですよね。妻は自分を迎えに来てくれたと思ったけど、でも自分が死に損ねたから、妻はずっと死に損ねた自分を呼んでるのかと思って、まあ、怖くなった。でこれは最寄り駅だけじゃないんですよ、いろんな駅の下の隙間で見えるようになったんですね。怖いから、まあ、近づけないわけですよ彼は。いつも遠目に見てたんですけど、で周りの人は誰も気づいてない風なんです。ただある駅で自分以外にもう一人、そのまあホームの下の女のもう正面のホームに立って、何本も電車が来るんですけど、それをやり過ごしながらじーっと覗き込んでる中年男性を見かけたんです。しばらく見てて、あの人女が見えてるなって思ったんです。だからちょっと勇気を振り絞って近くに行って、あのホームの下の女の人って言ったら、中年男性はあいるよねってなったんですね。いるよね、なんであんなところに僕の死んだ妹がいるんだろう、その中年男性が言ったんです。それでえっと思って日野さんを見たら、さっきまで妻だと思ってた女性が見知らぬ中年女性に変わってるんですよ、はいはい、で、あ、なんで妹がっていうんで、多分この人の妹だろうっていうの分かる、はいはい、でその女性がこう無表情に手招きしてるんですね。でそれを見ながら、なんであいつが俺に会いに来たんだってずっと言ってるんで、はいはい、悪気はなかったんです。悪気はないけど、その手招きするポーズを見ながらつい言っちゃったんですね。妹さん、あなたを迎えに来たんじゃないですかって、そしたら彼途端に顔からつきものがスッと抜けたみたいになって、そうか、迎えに来てくれたんだ、じゃあ俺も頑張らなくていいんだ、そうかもういいんだって言うんで、なんか気味が悪くなって離れていったんですが、その後何本か電車が来て、男性はずっとぼーっと立っていて、やがて一番早い電車が来た時にポンと飛び込んでお亡くなりになってしまった。目の前で初めて人身事故を見てしまったんですよね。ただそれ以上に恐ろしかったのがあの存在なんですね、はい、自分の妻が迎えに来たと思い込んでたんですけど、どうやらそうじゃなさそうだ、あの人が妹って言った瞬間に顔が変わったのを見ると、見る人によって違ってるんだろうなと。ただあの人とか自分みたいに生きることや人生に疲れた人間の前に、その人たちが会いたいと思ってる、慕ってる、もう亡くなった人間の姿で現れて手招きをしてるんじゃないかと。そしたら自分はそのかなり恐ろしい存在のものに一度手招きされて、で死に損ねたからずっとあれがついてきてるんだと、まあこれこそ死神のようにずっとついてきてるんだと、すごく怖くなって、もう今度は遠目にまあ妻懐かしいななんて見ることすらできないわけです。もう怖くて絶対見れない。そう過ごしてた時に、やはり同じようにホームで周りの人は見えてないのに女が見えてる風の若い男の子がいたんですよ。その子をじっと見てるんで、近づいていって、女がって言ったらやっぱり見えていて、亡くなった恋人だって言うんですね。で彼女がなんでって言ってるんで、今度は日野さん確信犯的な気持ちを持って、恋人あなたを迎えに来たんですよって言ったんですね。そしたらしばらくしてやっぱりその男をホームからポンと飛び降りて亡くなったらしいんですよ。で日野さん私に話すんです。だからね、私は思ったんですよ、きっと私がなんであれをずっと見続けてるのかっていうのは、あの何か恐ろしいものの手伝いを私はきっとさせられるために私は見えてるんですっていうんですね。そして私の代わりに誰かを飛び込ませたら、その間は私は死なずに済むと、少なくとも私は送信してずっとやってるんです。だからこの2年間で5人の人間を飛び込ませましたって笑って言われたんですね。話がここで終わったんで、私は謝礼を払おうと思ったんですが、払おうと思った時にふと気がついた。考えたらこいつ女をって僕に言ったじゃないですか、 あいつ俺のこと飛び込ませる気だったんだなって気がついたわけですよ。だから私ちょっといたずら心というか意地悪心が湧いて、あのね、さっきなんですけど私本当に女性見えなかったんです、私には。
だから多分あなた私の横に来て見えてた女性ってあなたの亡くなった奥様の姿そのままだと思うんですよね、はい、だとしたらあなた久しぶりに奥さんを間近で見たけどもし手招きしてるようだったらあなたのことを迎えに来たんじゃないですかって言ってあげたんですね。そしたらもう謝礼も受け取らずにギャーって悲鳴を上げてそのまま走り去っちゃって、でそれを見た時に私ちょっとまずいことしたなと思って、はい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 、しばらく駅のホームで待ってて、もう戻ってこないか、あいつが飛び込んだりしたら嫌だなと思ってずっと見てたんですけど、1時間見ててもまあ戻ってこなかったんです。ただ連絡先を交換したわけじゃないので彼がどうなってるかはもちろんわからないです。でまあその人にねそういう言葉をかけて、ある意味では呪いの言葉のようなもんですよ。ですから彼自身がもし何かひどい目に遭ってたとしてもそれはまあ因果が巡ったというようなことなのかもしれませんが、ただその一方で私自身も彼にかけてその呪いの言葉のようなものを言ってしまいましたから、まあ人は呪わば穴二つと言いますから、いつか私も人生に疲れた時にホームの下に女が見えるようになるのかもしれませんというお話でした。ありがとうございます。怖え。この前、はい、大赤身さんと、はいはい、番組で共演した時に大赤身さんが、はい、東新宿のマンション、はい、で結構いろんなね怪談話を聞くとか心霊現象が起こってるとかいう、はいはい、話を芸人仲間さんとかからよく聞くっていう話をした時に、はい、私もそこにピンときて、はい、あ、そうよ、そうなんですよ、あの辺りって多いんですよっていうふうになって、一つその番組でお話したんですけども、はいはい、でそれとはまた別に、あ、まだあるんですね、そのマンションと、あ、どこが言ってもらう、まあほぼ同じと言っておきましょうか、はい、はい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 、その番組で話したマンションとほぼ同じマンションでの話なんですけども、はい、東新宿のマンションですね、とあるマンション、とあるマンションです、はいはいはい、そこに私の知り合いの女性の方が、まあ、バンドマンなんですけれども、はいはい、引っ越し先を探していて、はい、で新宿がやっぱり便利だということで探していたんですけども、すごい安い物件があると、うん、でもそれにね、安いってこの道でこの安さっておかしいでしょ、事故、はい、物件かなんかなんじゃないんですかって不動産に聞いたら、はい、いやいやそういうことじゃないんですよ、はいはい、これは別にそういう曰く付きとかじゃなくて事情感です。その事情っていうのは、うん、まあ、何階かあるマンションのそのワンフロアだけ人が住んでないんですよ、事務所とかほうほうほう、あテナントとかで使われているから、はいはいはい、昼間は人の出入りなんですよ、はいはいはい、働いてる人はいるんだけど、住居には使われない、そう、夜になるともう人がいなくなってガラーンとしちゃうから、まあね、ちょっと寂しいと感じる人もいるし、防犯とかね、なるほど、気にされる方いるから大家さんが値段下げてるんですよって言われて、うん、でもまあその彼女英子さんは、まあまあバンドマンですから、まあ、音楽聴くわけですから、はい、あ、じゃあ逆に都合がいいなと、はい、人がいない方があんまり騒音とかでうるさく隣の人に言われたりしないから、うん、それで安くなったら逆にもこっちにとっては都合がいいってことでそこを借りるようにしたんですよ、はい、ただやっぱりね、あのそうやってバイトとか行って夜帰ってくると確かにガラーンとしてるんですよ、はい、熱心があると、うん、まあそういう風になって帰ってくると確かにちょっと寂しいかなっていうのは、まあまあその引っ越した後ちょこちょこ感じるようにはなっていたんですが、まあ別に快適に暮らしていたんですけれども、はい、数日1週間ぐらい経ってから、はい、ある夢を頻繁に見るようになったんですよ、はい、それは、まあ、引っ越した時のその自分の部屋のベッドの上で寝ている自分をこう上から見下ろしている天井ぐらいから寝ている自分を、まあ、幽体離脱みたいな感じでね、はい、まあ、見下ろしてる夢なんですよ。自分見てるんですね。うん、で、まあ、夢の中で、あ、これ夢見てるなっていう、自覚する夢ってあるじゃないですか。はい、ありますね。それもそういうタイプで、あ、私今夢見てるな、なんかベッドで寝ている自分を上から見下ろしてる夢見てるなーって夢の中で思っているんですが、そのすぐそばというか、まあ、部屋の中に、絶対、見知らぬ女が立ってるんですって。ガリッガリに痩せた、こう、ソバージュみたいな。感じた女が、はいはいはい、まあ、台所だったり、はい、トイレの方だったり、玄関の方だったり、その見る回、夢の日によっては違うんですけど、必ずどっかしらに女があって、うわ、嫌な気持ち悪いな、気持ち悪いな、気持ち悪いなって思ってると、はっと目が覚める。で、自分はベッドの中にもちろん、はい。で、あれって思ったら、玄関の向こうから、シャッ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 、こう、竹ぼうきで床を吐く。ような音が、はいはい、あ、この音で目が覚めたんだ。うん、なんだこれ、あ、そっか、管理人さんが、一階に、ね、住み込みの管理人さんがいるんで、その、もうすごいおじいさんだから、
その夜中の3時過ぎぐらいなんですけどね、あ、まあ、こんな変な時間に目覚めちゃって掃除してんのかな、はい、で普段だとちょっとあのうるさいですよっていうふうに言うような騒音ではある、目覚めさせられるぐらいの騒音ではあるんですけれども、はい、ただまあ自分は怖いよ見たから、はい、そこ目覚めさせてくれたみたいなことあるから、ちょっと逆にホッとする、ね、廊下に来ても手配してホッとするっていうことが、はいはい、それがでもね、何回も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 やっぱりまあ自分がベッドに寝てる夢を天井から見下ろしてて、うん、ガリガリ見せた女が部屋のどっかから見せて、うん、で、やだなと思ったらパッと見せて、やっぱり3時過ぎ、3時15分、20分ぐらい、うん、ちょうど決まった瞬間、やっぱりシャッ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 ってね、ほうきで廊下を掃除する音が聞こえるっていうのはずっともう10回ぐらい、20回ずっと続いていって、なんだろうなんだろうなと思っていたんですが、ある日またまたまバイトに行く朝の時間帯にマンション出ようとしたら管理人さんと出会って、はいはい、で、あ、ちょうどいいやと思って、あ、いつもお掃除ありがとうございますっていうふうにね、うん、挨拶したら、え、なんだと、いや、いつも3時過ぎくらいに、あの、フロアのお掃除されてるじゃないですか。いやいや、そんなことしてねえよ。俺、じいさんだから、その時間にもうぐっすり寝てて、起きたことないねえよ。マジ？って言うんですね。はい。え、じゃあ、あの音はって思っていた、まさにその夜、うん、やっぱりまた例の夢みたいです。はい。自分がベッドに寝ているのは天井から見ていて、でガリガリに遊んだ部屋の中にいるんですが、その日に限っては、はい、寝ている自分のベッドの枕元のところにこう立ってて、じっとじーっとこう、上からもうすぐ近くに見下ろして、え、何これやだやだ、いつもと違う、いつも違うと思ったら、その女はスーッと手を伸ばしてきて、ベッドに寝ている自分の左腕をこうガッて掴んで、グイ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 、おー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 、寝てる自分はその寝てるままこうグイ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 って女に引っ張られていって、どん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 ベッドからずり落ちたんだけど、女をそのまま連れ去ろうとしてんじゃないかっていうふうになって、いやいやいや、これ早く目覚め、早く目覚め、早く目覚めたいってバン目覚める、もちろん自分のベッドの上に、はぁ、よかった、でグイって引っ張られて、えっと思ったら夢の女をすぐそばにいて、自分の左で掴んでグイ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 って引っ張ってんですよ。えっと、その女の興味と両手も異様に長く伸びた爪が自分のこの腕にギューッと食い込んで、そのままグッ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 って引っ張って、痛いって振り張って、もうベッドからよくてバーッて玄関まで走ってて、バーンってドアも開けてパンチにして、廊下をダーッて走ってって、その階段のところまでたどり着くところでスッて振り向いたら、自分が開け放した玄関のドアのところから女が四つん這いになるようにスッてでこっちを覗いてて、で長く伸びた爪を廊下の床にシャッ、うわーシャッシャッ、怖っって聞き覚えのあることを立てていたそうなんですよね。なるほど。怖い。怖っ。ありがとうございます。ありがとうございます。これが東新宿の多分完全に特定してます。どのマンションかは。本当ですか。で、はい、あの番組で、はい、番組の名前出していい？あ、全然大丈夫です。シーハナで、シーハナで、シー階段のシーハナ、はいはいはい、金子さんの、はい、ありますね、番組で、はい、徳物語で話した話の、はい、と、ま、隣、隣、隣、ちょっと並びでそういうね、同じだ、同じのはずなんです。なるほど。ただあんまり言うとだったな、あの、ね、はい、別のマンション、あのね、ほら、いくつもあるマンションですか、はいはいはい、チェーンというか、はいはい、わかります。ああ、なるほど、なるほど、なるほど。うん、何個かありますね。はい、そっちかもしれないんですけどね、このシャッシャの話は。そっちも同じ通り沿いにあると、うんうん、特定されちゃうんだから。そうですね。はい、そうですね。うわ、なるほど。その、シーハナで話されてた話も、はいはい、ちゃくちゃ怖いんですよ。ま、それがマンションの、マンションの絡みのお話。で、それも僕が、隣にばあさんがあって、過去動画見ていただくとわかるんですけど、はいはいはい、その東新宿のマンションに、あ、のぶちゃん前話してるでしょ、はい、あ、それ知ってますよ。が、あったね。マンションの近辺に、その吉田さんのマンションもあって、なおかつこの話もそれ、だからそのエリアやばいんですよ。やばいんだね、そこ。ただ2、3個ありますしね。わわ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 。本当に全然別の人から聞いても、やっぱそこなんだっていう。そうなんですね。あるんですよね。え、あの辺ってやっぱりその吉田さん的にやばいエリアなんですか？まあ、一応、言ってみれば水商売の人だったり、はい、まあそういうね、あのちょっとアウトローの人だったりが住むエリアではあるので、はい、
まあ、事件事故はもちろん多いですよ。例えば、まあねね、ちょっと話題になったあのホスト狂いの女の子がホスト刺しちゃって、はいはいはい、その男の子はね別に今なんか助かってますけど、はいはい、血まみれの中でこうタバコ吸いながら電話してる、はいはい、ありましたね。あれはまあ東新宿でももうちょっとあの抜け出てるっていうのマンションですけども、はい、あそこなんかやっぱりホスト狂いの女の子たちがもう住む時はそうみたいな。すごい石の森章太郎や。でものすごい例えが。気合いの入ったホスト狂いの女の子はやっぱり不動産行くと、はい、まあ、やっぱりその子そういうことで水商売で月何百万も稼ぐんですよ、はい、月何百万もホストに見つかる、はい、だから結構いいマンションを紹介されるわけです、はい、じゃあ君そういうタイプのあなただったらこのマンションここだよって。あ、それが集まってしまうところなんですね。それが例のあそこのマンション、なるほどですけど、で前回お話した東新宿のマンションの本当にすぐ近く、近くの話なんですけども、はい、そこっていうのが、まあ、私の知り合いの、まあ、正確には私の妻の知り合いの人で、はい、私も1、2回会ったことがある人なんですけど、はいはい、新宿2丁目で働いている方 で、はい、で、まあ、レズビアン同性愛の方なんですね、はい、女性の方なんですけど、はいはい、その方が、まあ、今、その2丁目で働いてないんですけど、当時十何年か前ぐらいに、はい、働いていた時に、やっぱり前回お話ししたマンションすぐ近くのマンションに部屋を借りていて、はい、でそこが2丁目 の、 その女性の方たちのなんかサロンというかたまり場、なるほど、まあ、よくあるじゃない、大学の近くで学生がたまる場、はい、ありますよね、そのところにみんなが遊びに来る場所みたいになって機能していたんですが、うん、ただその家主さん、はい、この方はだけはそこに引っ越したって引っ越したくてたまらなかったんですよ、うん、なぜかというとその人その部屋に住んでいてすぐに気づいたのが、はい、焦げ臭い匂いがする、焦げ臭いっていうんです、うん、はい、ある時間になってくるとなんかこうそれまで何の変哲もなかった部屋の中に焦げ臭い匂いの塊みたいなのがふっと出てくるんですよ、でなんか嫌な匂いがする、初めはね火事かなんかじゃないですか、そうですよね、ぼやかな、慌てて探してみるとよく見てみると例えば台所のところにその塊があるんですよ、匂いの塊みたいな、匂いの塊があるんですね、ただ匂いだけがあって、と思ってそれは移動するんです、はい、ゆっくりこうリビングの方にとかね、ベランダの方にこう移動していくっていうのが、ほぼ毎日のように起こるらしいんですよ。そうなんですね。でも不気味だから嫌だな、この部屋って思ったんですけど、ただ、やっぱりみんなが集まる場所になってるし、で、もっと言うと、自分しかその匂い感じないんですよ。他の人は何にも感じないから。なるほど。だけなんだ。あ、じゃあこれ自分の精神的なもんなんだ。何か勘違いなんだな、だし、まあ、そういうこと変なこと言ってみんなに迷惑かけるわけにもないし、バカにされるかもしれないから、つって、まあ、黙って耐えてたんですよ。ところがある日、いきなりそのみんなで遊んでるときに、キャーって一人、大声叫びを上げる女性がいて、はい、どうしたのどうしたのって言ったら、ここ火事、火事なんです、火事なんです、消さない、消さない、消さないと言うんですよ。はい、で何も、何もってないで、え、だこんな、すごい燃えて、燃えて焦げてる匂いする、焦げてる匂いするよって。で、慌てるんですよ。はい、ってなんですけど、え、ほら、あれ、何、動いてる、動いてる、あ、ほら、ほら、ほら、って。その女の子が刺す匂いの動き方が、やっぱり自分と、感じてもそっくりおっしゃったんですね。だから、あ、これは自分の勘違いじゃないんだ。確かに何かの現象が起きてるんだ。と思って、本当に怖くなって、そっからすぐに引っ越したらしいんですよ。うん、で、それから約、まあ、10年近く経った時、はい、そのマンションで、はい、非常に嫌な殺人事件が起きたんですよね。まあ、大ニュースになったんで、結構知ってる方は。有名な事件。はい、いると思うんですけれども、それもやっぱり前回と同じようなホスト狂い関係の女の人たちの集まりみたいなのがあって、はいはいはい、でそのホスト関係のいざこざで、はい、女性数人が一人の女性をリンチして殺してしまったんですよね、はいはいはい、しかもそれをちょっとネット配信とかでリンチの様子を中継していたりとかして、はいはいはい、すごいないですね、まあボコボコにしたりとか、アイロンをこう絡めますけど、うわあ、焼き焦がしたりとかして、はいはいはい、まあ、そのまま殺してしまったっていうので、はい、調べればすごかったです。多分記憶に残っていてもいらっしゃると思います。正確に言うと、その部屋は、はい、その私の知り合いの人が住んでいた部屋ではなかったんですけど、ただね、その真上だったらしいんですよ。
その現場の、はいはいはい、現場になっていたんですけれども、だからもしかしたら、ね、邪推というか、はい、推測に過ぎないんですけども、はい、こう未来の事件の、はいはいはい、もちろん匂いを感じ取ってしまってたんじゃないかな。なるほどね。この先に、うん、ここというかそれ起こる、うん、じゃないのみたいな。そんなことあるんですね、未来のね。いやなかなか、ね、珍しいパターンじゃない、うんうん、でも確実にそれは自分一人だけの嗅覚の異常とかじゃなくて、ね、他の人もそれは感じてる、感じてるわけやから、うん、それが東新宿の、うん、まあ本当に場所は特定で、ね、それこそネットで調べたらすぐ分かります。いや本当ね、あの吉田さんしっかりなんですけど、はいはい、その東新宿というエリアがなぜここまでね階段が多いのか、怖い話多いのかっていうね。でもそうなってくるともう、ま、なんかいくつかね、あのノブの話もそうだけど、はい、今まで出てきたってことは多分表に出てきてないけど、そうですね、そういう思いをしてらっしゃる方っていうのも結構いるのかなと。いるでしょうね。欲張っていいですか。はい、他にもあったりしますか、東新宿の話。ね、今パッ、まあ、あるにはあるんですけども、ちょっと今まとまっては、あるっていうことです。ちらほらしたエピソードとかで言えば、例えばほら、殺し屋市のね、はいはいはい、漫画になったマンションなんかも、いや、それはあの別に話になってない話ですよ。なんか幽霊が出るみたいな情報として聞いてます。あれもやっぱり東新宿の方ですし、そうかそうか、モデルとなった街だってことですよね、この試合一番。あのマンションですね。はいはい、ありましたね。はいはい。ちょ、あの、知らないですよね、この試合一。いや、俺は漫画がそんなに詳しくないから、でも、吉田さんがおっしゃったから、で、なんとなく耳としては聞いたことあるから、なんか知ってるような体で、はい、言ったけど、文化が偏ってるんですね。ムーとか、プロレスとか。そっちは相当知ってるんですけど、鬼滅のなんとかとかもね、あんまりわからないし。いや、殺し屋一の話題が始まった瞬間に、ちょっと視線がちょっと。そんなことねえだろ。そんなことないよ。でもちゃんと出る。逃げた逃げたと思う。ああ、で、ね、新宿の漫画だろ、だからそういう。新宿の漫画。まあまあ、そうね、殺し屋専門のね、はいはいはい、すごい。ヤクザさんとかがたくさん住んでる。ああ、なるほどね。そのね、人殺ししなさそうな主役なんですよね、はいはいはい、見た目は。朴突な青年が、うん、実は殺し屋みたいな。あ、そういう漫画なんですけど、それの舞台はですね。のところもあの通り沿いですし、あとね、最近調べているのが、コインロッカーベイビーってね、コインロッカーに赤ちゃんを移してしまうっていうのも、はいまあ、もちろん歌舞伎町の方なんですけども、はい、でそれのコインロッカーで2018年かにも、一回ありましたね。てか、あの辺、ちょこちょこあるので、で、私はその、コインロッカーベイビーと、有名な階段の小鳥箱。小鳥箱、はい。っていうのは、実は結構リンクしてるんじゃないかな。そうなんですか。そういうふうに思って、書いたのが、はい、ね、来月か。はい。あ、でも、この公開がいつかわからないですけど。2月の頭ぐらいですね。はい、2月ですね。来月のムーに借りてます。興味あるわ。僕はでも毎月読めるからね。もう二十何年ずっと買ってるから。え、ちょっと貸してくださいよ。貸さない。借りパクするんで。え？借りパクするんで。そうや。そうだよ、考えてみよう。そうだよ。なんで俺から借りようとしてんの、おかしいだろ、そう考えてみて。え、リンクしろですね、コトリバコと。でも私いろいろ取材なさってるから、まあ、自分の仮説ですけど、ね、ああ、はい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 、はい。コトリバコはコインロッカーベイビーなんじゃないのかっていう話で、で、やっぱりあの辺も、また多いってわけじゃないんですけど、うんうんうん、ちょっと昔の話だと思うじゃないですか、うん、コインロッカーベイビー。はい、1970年代。そうそうね、はい、昔ですね。社会問題化して。はいはいはい。で、今でもね、たまにあるんですよ。で歌舞伎町とかの東新宿の方とか。今でもあるんですね。新宿のね、その、調べてみたんですけどね、はい、結構、ポツポツと継続してはあるんですよね。例えば、ウグイス谷のコインロッカーにも捨てられていたっていうのが、捨てられたっていうかね、捨てられたっていうのはあまり表現としては適切じゃなくて、はいはい、その、ウグイス谷駅の近くのコインロッカーで、それも2018年ですね、同じ2018年に、赤ちゃんの遺体が発見されたんですけど、はい、そのお母さんは、そこに4、5年にわたって、ずっと、
継続し続けてます。だから逆に言うとその箱の中でずっと育てて、なんそれ怖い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 。なるほど、ちょっとお金入れてですよね。そうだったんですかね。いやいや、もちろん、なんて育つわけねえだろ、お前。どういうことだよ。そのイメージでね、そのお母さんの中では育って。ああ、そうか、そういうふうな錯覚というか、うん、ちょっとおかしくなってしまって、ね。ちょっと悲しいし、まあ、でもちょっと怖い。怖い。うわぁ、どういう精神性だったんだろう。